本当は20代。僕たちに月曜日は来るのか。あ、こんばんは。こんばんは。本草20代そうです、ね、僕たちに明日は来るのか。月曜日は来るのか、はい、始まりましたね。始まりましたね。なんかいつもと違う感じですけど。あ、そうですね。あれ本日はですね、はいはい、こちらのですね大忘年会企画ということで。そうですね。クリスマスですから、クリスマスですからね、はい、そうなんです。クリスマスね。これ12月25日ですね、はい、クリスマスの夜の皆さん予定はいかがでございますでしょうか。きっとこれを見ているということはまあそこから言わないでおきましょう。そうですね、はい、で今年も本草は50回ですね、数えてきてるんですけれども。あ、そんなにやったんですか。大体50回ぐらいじゃないですかね、ですね。で今日ですね、メインパーソナリティを務めさせていただきます、あの何度もおなじみのセントと言います。よろしくお願いします。拍手とかもらってで、ゲストコメンテーター、コメンテーター、はい、はい、コメンテーターの武田拓と申します。拓、よろしくお願いします。今日なんですけれども、はい、いつもとね、こっち側にヘルメさんがいる、そっちヘルメことが多いですね。ですね、はい、でこっちが杉谷で、はい、ゲストみたいな感じですけど、あ、はいはい、今日は構成が違って、まあ忘年会ということで、なんでこれお互いこの2人が選ばれたのかっていうとですね、竹谷、竹谷、竹谷、あ、僕の名前竹谷、竹谷、竹谷、はい、いいですよ。竹谷が、竹谷、はい、竹谷、竹谷が、が、はい、なんで選ばれたんでしたっけ今日は。なん、僕は第1回からほぼ見させていただいておりまして。あの大ファンなわけですね、本草20代の。今日もあの第58話から第94話まで全部ささっと見て、今日出させていただけるということで来たんですが、まあ、それぐらいこう愛してやまないと本草というわけで、今日なんか呼ばれたって感じですね。なるほどね。なんか違う、僕は、はいはい、コメンテーターだって、あの進行は一応セント君ってことなんですよ。進行も、はい、そうなんです。失礼しました、失礼しました、はい、視聴者代表なので。あ、視聴者代表。そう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 。そうかそうか。で僕はですね、あのセントの方は多分最多出演ゲスト側ですね。そうです、そうですね。で今年通算で僕12回出させていただいてるんですね。はあ、12回。12回も出たんですか。で12回ほとんど見てるんですよね。大体見てますね。でもうほとんど僕のことは月に1回ぐらいはセント君ですよね。本当に。あ、今週月平時代は出てますね。確かに今週はヘルメが声かけるの遅かったのかなとか。よく知ってる。そうそうそう。大体僕が呼ばれる回っていうのは、うん、あれなんですよ。ヘルメがギリギリまで声かけなくて、うん、誰も集まらなかった時に、大体土曜日の夜か日曜日の昼ぐらいにメッセージが来て、今晩放送いけるって聞かれて僕はもう、うん、もうすぐ親指で返すっていう。大体このメッセンジャーの、ね、メッセンジャーね。なるほど。今日メッセンジャーなんで、ほんでこういうコミュニケーションでやっております。視聴者としてはですね、なんか、あ、今日新しいゲストじゃないんだみたいな、ちょっとがっかり、新鮮味がなくて悲しい一方で、あ、いや、セント君なんだみたいな、こう安心感がね、ハズレゲストじゃないっていう点で言えば、それ以上安心どっかで視聴者なの、視聴者代表、視聴者代表で、あんまりこう放送コードなしでね、放送コードなしでやっていきたいなと。そうですね。ちょっと、まあ、初めて見られる方のために本草の説明をしておくと、はい、これ僕がするのも非常になんかこう新鮮なんですけれども、まあ、本草20代放送コードとかね、あまり使っちゃいけないというか基本なしに、こう自分の思うことだったりですね、20代が思うことっていうのを代弁する気持ちで、まあ、どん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 やっていければなと思っておりまして、ね、世間からはね、世間からはゆとりだとか言われてますけども、よく見てる、そのくだりよく見た。いろいろ、いろんな20代いるぞとね。あ、まあ、今まで見ていただいてる方からはあ、よくお分かりかと思うんですが、ありますね、はい、っていう声をここはね、いつも、あ、嬉しい、杉谷がいつも言ってるから、うん、いや、いいですね、言ってますね、はい、続けてください、はい、で、まあ、タイトルにもあると思うんですけども、まあ、月曜日は来るのかということで、はい、まあ、本当にね来るのかということですけど、うん、まあ、今まで毎回来てるので、まあ、きっと来るだろうと。いや、来ないかもしれない、ね、来ないかもしれないっていうね。そうそう、なんかやばいこと言ったらね、来ないかもしれないかもしれないですけれども、まあ、来るってことを望んでですね、そうですね、やっていきたいと思います。で、これは本草のですね方で、まあ、メールだったりとかツイッターとか、うん、皆さんの声も募集しておりまして、
画面の方に出るかな。本日今日録画になってるので、まあでもいただくことは大丈夫なんですけども、あのメールの方ですね、本草アットマークデモクラ TV、 HONSOU アットマーク DMCRTTV ですね、ドットですね、ドット本草アットマークデモクラ TV ドット TV になってますね。こちらまでご意見いただければ質問を答えさせていただきますので。新州人さん見てる？新州人さん、新州人さんね、毎回ね、あのご意見いただきますもんね。そうそう、来年の忘年会はぜひあのこっち側で杉庵がね呼んでくれるんじゃないかなって新州人さん思っております。っていう形で本日はまあセントと、はい、タックンでタックンでお送りしたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。で今日のまあ番組の構成なんですけれども、はい、まあ、初めねこんな感じで始めさせていただいたんですけれども、うん、とはいえ皆さん多分よくご存知のヘルメとスギアンがいると思うので、まあ、それぞれ一人ずつね企画を持ってもらうということで、ほうほうほう、でこの後なんですけど、まずヘルメから本草オブザイヤーっていうのをちょっとまあ選んでいただいて。本草オブザイヤー、本草オブザイヤー、それって何ですか？なんかさっきちらっとしか聞いてないんですけど、はい、本草の中でなんか面白かったシーンとか印象に残ったものをヘルメが言うっていう、うん、そういう企画を40分ぐらい届けるらしいというふうになってます、ね、ああ、よくヘルメが独断と偏見で選ぶってやつですね、はい、ヘルメ独断と偏見で本草オブザイヤーっていうのをやろうってね、はい、でその後に一回その後にスギアンのターンがあるんですが、その前に一度また僕たちが、あ、僕たちなんだ、そうです、僕たちが15分間いただいて、ね、はいはいはい、ちょっとあのとある企画をねやりたいなと、とある企画を挟んでからの、はい、最後スギアンに、最後スギアンが何でしたっけ、スギアン、スギアンが毎年こう、まあ、毎回ので回で多分ゲストに対してこう漢字をね一文字書いて、あ、はい、書いてますね、こうネーム仕上げるってやってたんで、うん、でそれをまあちょっと振り返ってもらって、まあ、こういう漢字つけたよねとか、こういうゲスト来たよねみたいなのを話してもらいながら、な、最後にこう一文字バシッと20代、今年の20代、今年の20代の一文字っていうのをバシッと書いてもらおう、なるほど、っていう企画ね、3本立てになっております、はい、っていう感じで今日もですね、皆さんお付き合いいただければと思いますので、ではよろしくお願いします。じゃあまずヘルメ企画から参りたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。こんばんは。あ、引いて大丈夫です。あ、どうも、ヘルメです。いや、予想以上にセント君がテンパっているという開始でしたが、ここからはね、僕と、まあ、コーナーね分けてねやっていきます。今日はで最後にね、どっちが面白かったかみたいな感じでのジャッジを今日、実はいっぱい、はい、忘年会でね、いろんなこれまで来てくれたゲストの方たちも実はこう後ろにこうわーっとね並んでいますので、はい、わーっと、いい、いや大丈夫、いや、やってます、うん、こういう感じでね、すごいワイワイやって、はい、いただいてるのでですね、このいつもやってる川柳読みますとかね、タイトル読みますみたいにどっちが良かったかっていうのを最後こう判定してもらって、まあ、締めるという感じで、なのでまあ最初の僕からのコーナーになります。で僕はですね、まあ去年の年末のスペシャルを見てくれてる人は、あ、今年もかというけど、まあ、そこまでマニアックな人はいないと思いますけど、今日は下に出してますけど、本草オブザイヤーということで、毎年ね、いろんなこうグッドシングスとか、まあ、トークがねやっていますの で今年はですね、今年は1月17日が最初の放送でして、で第46回から始まって今年は計49回、全96時間ぐらい喋ったっぽいですねで64人、ゲストを、今年迎えてやってきました。でその全放送を振り返って、僕が独断と偏見で、まあ、ベストシーンみたいなのをね、2部門に分けて、紹介していきます。で最初は、グッドシングス部門です。でグッドシングスの中で、まあ、いろんなものね紹介されましたが、その中から3つと、もう一つは、まあ、グッドシーンですね、良いシーン、どんなところが面白かったかっていうのを、まあまあ、僕の本当に独断と偏見で3つ選ぶという、感じで、全部6つの、ね、ハイライトをやりながら、まあ、ちょっとね、
コメントしきつ知りやりつつ、40分やっていきたいと思います。でですね、一応僕のゲストでもありますが、ベベがね今日一応ねちょっと一緒に ね見て喋るっていうだけですけど ね前去年の年末の最後もベベだよね。そうだね。いやそうそうそうだよ、そうだよ。こんにちは。こんにちはね。第4回から出てるねベベ。そうっけ。そうだよ。そうそうそう。4回は結構あれだな。今年あんまね。今年はあれだよね、なんかあのアダルトビデオの会社に就職する後輩と一緒に出てくれたよね。そうそうそう、ソフトオンデマンドに就職した後輩が元気かな。あの一緒に別に連絡しねえや。あと弟子も、ああそうだ、うん、あ撮ってるよね。元気かな。弟子も元気そうだけどね。確かに、まあ、そんな感じでということで、やっていきますので、一個気になったんだよ。ああいいよいいよ。一個だけ気になった、ごめん時間あるな。全然大丈夫大丈夫。これさ、まあ、勝負するんじゃん。うん、いやまあヘルメのセンスは入るじゃん、映像ほとんど映像じゃんこれ。そうだね、うん、うん、でこれ負けたらさ俺すごいかわいそうじゃない。コメント力みたいな。コメント力もそうだしさ、もうなんか何も喋らないのに負けてる感じゃんこれ。すごいなんか理不尽なところ。大丈夫、全部引き受ける。大丈夫。それはちょっとまあ後でいろいろその分配相談とかそういう感じで、はい、見ていきましょうか。じゃあということでやっていきましょう。一応ねでもね基本的な審査基準を公にしたくて2個だけ出してます。素晴らしい。1個は面白さ。これはもう出してるのかっていう感じですけど。まあそうですね、面白さ、大事大事。まあなんか言うなれば、まあ、狂気と知性が深いところでつながり合ってるかどうか。深いね。そう、狂ってるのと、うん、ちゃんと考えてるのが深いところでどれだけ通じ合ってるかっていうところが一つですね。重要ですね。でもう一つはまあ社会汎用性ですね。まあ、ちゃんとした、うん、できるだけ多くの人にとって興味の持つ役に立つ考えさせるものであるかどうか、うん、まあ、そういうのを通してね、まあ、当たりゲストかどうかっていうさっきの話ありましたけど、外れゲスト、彼の外れゲストは興味深いってことですね。今回出なかった人でも外れだったかもしれない。ということで、まあそんな感じで、まあでもあの、まあ多分大いに独断と偏見で含んでやっていきますので、お付き合いいただければと思います。じゃあグッドシングス部門からいきましょう。3位いいですか、もう早速いきましょう。3位はドンコリラックマのぬいぐるみです。ああなの、グッドシングス。ああなの、はい。第71回ミドリーヌさんがゲストで来てくれたものです。あ、いきますかね。はい、じゃあ、見ていきましょう。グッドシングス、はい、で次のコーナーは、はい、ちょっとヒュッとまた変わるね。世界を良くするグッシング、イエーイ。あー、平和ですね。はい、うん、まあいいものがあると、うん、世界には、うん、間違いない、うん、でいいもので自分が使っててというかね、なんかこう、うん、いいものがあったら、うん、いろんな人に紹介してしたらちょっとこうね世界全体はちょっと良くなるんじゃないかということでね、うん、このコーナーやっておりますが、小さな革命ということで、はい、ということで、はい、今日はゲストのミドリーヌに紹介してもらいたいんですが、うん、なんか今日紹介したいものありますか。はい、ちょっと使ってるという言い方は非常にしがたいですけど、はい、ぬいぐるみを紹介したいと思います。ぬいぐるみ犬、ぬいぐるみ犬ではない。ちなみに何のぬいぐるみですか。あのコリラックマぬいぐるみ。リラックマ？コリラックマです。コリラックマ、これぐらいの顔の大きさ。コリラックマ、なんか写真が出ますね。ぬいぐるみがね、今調べますね。あの私すごいリラックマとコリラックマが好きで、ベッドの上にこれかな、あの、そう、あの肌色してて、ね、かわいい、うん、はい、こういう女子嫌いですよね。でも私もあんま好きじゃない。まあいいや、リラックマよりはちょっとこう色素が薄いんで。そうですね、色素が薄いっていうか、ね、白いんですけど、うん、なんかねぬいぐるみが6個 ?6 匹 ?6 つ、うん、ベッドの上にあるんですけど、うん、まあ、意外と女子だねとか言われるんですけど、うん、それ置いといて、と結構喋るんですよ私、うん、こう、ただいまとか、おかえりとか、うんうん、おやすみとか、まあ、小さい頃はやった、俺もやってる。へー、そうなんですね、意外。リスのね、ぬいぐるみがやってね。リスも？リスリスも教師。なるほどね。すげえ顔してたね、今。いや小さい頃なんかさ寝るときにさ枕元に置いたりしなかった。しない。
そう。俺は超してたわ。もう、いや、してないと思うな。あれ？お前いいや。まあまあまあ、いえいえ。で、喋ると。そう、喋る。喋るんですけど、うん、なんか、なんて言ったらいいんだろう、こう、うん、まずね、すごい好きだから癒しなんですよ、存在自体が。うん、熊がね。で、こう、触り心地も良いと。うん、で、喋る。で、喋る内容は、うん、すっごい恥ずかしいんですけど、うん、ただいま、おかえり、コリちゃんって、コリちゃんって、コリラクマ、コリちゃん、うん、今日は何してたの、うん、寝てた、そっかっていうのを、うん、結構ね、毎日2日に1回やってます。ああもう それごめん、6匹分やんの？いや、違います、うん、あのお気に入りが特に1匹で会話するんで、それでも癒されるんですよ、うん、え、寝てたって言われて、そっか、今日も寝てたんだね、動けないもんねって言って、うん、動けない、うん、でポーって戻すと、うん、でちょっとこうなんかそれこそね、落ち込んだことがあったという日も喋るわけですよ、うん、これこれこういうことがあってね、うん、大丈夫だよ、ミロイちゃんの人生絶対幸せだよってクマが言うんですよ、うん、だよねってなって、うん、OK 寝ようみたいな、でもちょっとこういうこと、いや、まあ、言いたくないけど、一、うん、人なんですよ、一、うん、人なんですよ、これやってるの、うん、ちょっと待って、え、うん、やってるの一人、え、うん、やってる時誰かいるわけじゃない、そう、一人で会話してるけど、うん、なんか勇気づけられたみたいな、うん、なんか自己解決みたいな、うん、セルフマネジメントみたいな、そうなんかすごいあって、うん、いや非常に高度なセルフマネジメントですよ、うんうん、なんかね、すごい、それで最近はってわけじゃないけど、結構私は保たれています。あ、マインド、うん、すごい、マインドフルだ。コリちゃん、将来の夢は何？あなたを幸せにすることみたいな、うん、あ、絶対的味方がいるみたいな、うん、それなんて返すの、それって言われたの、ありがとうだよねみたいな、そうだよね、よろしくね、これからみたいな、なるほどね。そう。やっぱナチュラルハッピーはここに支えられてたんだよ、コリラックマリなんかね、ちょっと待って、これだとすごい変な子みたいだから、うん、フォローしとく、セルフフォローしとく、なんかね、うん、私のママもぬいぐるみと喋るんですよ、ちっちゃい時から、一子相伝の、そうだから、そういう家で育ってきたから、なんかもうそういうもんだと思って、うん、みんなもね、家ではやってるんだろうと、そうなんですけど、なんか私とお母さんとぬいぐるみとぬいぐるみ4人でいつも喋ってたんですよ、てか実家にいた時って、なるほど、うん、っていうのがあって、なんかすごい自然にね、できるよ。ちょっと待って、ちなみに4人ってどうやって喋るの？え、だから、うん、あ、やり方は一緒か、基本的には。じゃあ、やり方は、話し方は一緒、うん、ママね、ママね、ね、はい、ママのぬいぐるみ、ママのぬいぐるみ、私、私のぬいぐるみね、なんか大抵ママのぬいぐるみは結構意地悪なキャラなんですよ。ママの日頃吐き出せない不満をぬいぐるみで喋ってるんです。ママは。ちょっとやってみて。あ、じゃあママやるわ。違う。ああ、オッケー。ママね。で緑ね。うん、でぬいぐるみがいるとお互い。そう。もうパパさんいつも寝てて嫌だ。ご飯作ってくれないし、もうコリちゃんそういうこと言わないのとか。ああ。で、はーって言って、はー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 、でも私が、いや、でもパパだって疲れてるんだから、そういうの仕方ないよ、翔太や翔太や、パパさんだって頑張ってるじゃん、うん、とかね、いや、分かるよ、なるほど、分かりますか、だからね、よくやる、いや、ごめん、俺は全然4人のやつだよ、そう、4人のやつ、分かってきた、ちょっとセント君から3位でこれっていう、あ、まあ、なんかね、高いってことかな、クオリティが、そうね、うん、そうか、一回評価基準確認するいや、まず狂気どうだった、狂気狂気確認すると狂気以外何かな聞きたい、まあそうだね、だから、はい、まあ話としては、うん、まあ、コリラックマと話してセルフマネジメントしてるけど、まあ、お母さんてか家族もそういう、あ、深いねこれ深くない？深いね、言われてみれば、で、この後、まあ、長いから切ったけど、これはドストエフスキーなんじゃないかっていう話を俺がこの後するっていう深いなんだよね、多生性、そうやっぱりそうこれ分かる人しか分かんない盛り上がり、解説して、はい、
ける？だったらね、あの、うん、ミハイル・バフチンっていう哲学者がいてですね、哲学者の人がドストエフスキーの小説の中にはもう作者じゃなくて もう登場人物がもうその場にもういる感じの小説なんだっていうふうに、全然そういうなんか新しい小説のスタイルを作り上げたんだって人っていう分析をした人がいてですね、まあなんかそれをあのそういう小説のことを多性的な小説とか、まあ、ポリフォニックな小説みたいなことを言ったりするんですけど、そうだってもう人形生きてたもんね、あれ。いや生きてた、うん、自分じゃないような気がするんだね、あれね、うん、いや確かに、いやそうだから、うん、こうまあ旗目から見たらさ、な狂ってるじゃない、うん、なんかそんな、うん、なんかうわぬいぐるみでこの年になって、うん、まだなんかそんなうわーみたいな風に、まあ一般の まあね、うん、あの未成熟な人間たちは言うと思うんだけども、うん、いやあれ非常にこうなんかこう、うん、あのお母さんのさ、うん、あの父親への文句を出してそれに対して自分で制止するってあれさ、もうフロイトみたいな感じじゃん、もうなんかなんかこう声をさ実在化させてさ、うん、でもこう自分の声と戦わせるっていう、なんかあれを日常的にやってるってなんか新しいと思ったんだね。でもなんかさ独り言みたいなことって言ったりはするよね、家とかでね。俺家の中ですごい元気になるタイプではある。家の中で元気になるタイプ？階段すげえ早く登ったりとか、うん、あのできる限り飛び跳ねて起きるとかっていう結構実践してるタイプなんですけど。何それ？なんか一人でいる時ってなんか何でもすごい自由じゃないですか。そういうなんかなんとなく気持ちは分かる感じは。うんうん、だから逆にね、2日に1回って言ったじゃん。うん、やんねえ日何やってんだろうな。あ相当大変なんじゃないかそう、ね、辛いことがある。そう、ね、そう一回ちょっと会ってみたいなって、いや一回会ってみたいね、うん、彼女はそうあの前話したけどアナウンサーをね、うん、はい、目指してるから、ね、うわもうキャラ立ってるなアナウンサーも、うん、まあ何かだから メンタルケア的なところもあるんだけど、うん、まあ何か非常に面白いものの使い方だなという点でね、うん、今回3位に。させていただきました。うん、それはもう本層からこれラックマン多分ぬいぐるみが売れるかな。うん、まあ送られてくるあの子にとぜひこれ家族に増やしてくださいもう一人本層って書いてあるやつ、ね、なるほどね、次回持ってきていただくか、まあ、なのであのねちょっと年末ねクリスマス見てる方もいるかもしれませんが、もし近くにこれラックマンのぬいぐるみじゃなくてもいいので、はい、まあ、クリスマスに一人でぬいぐるみ話しかけてたら分かんないけど、はいそうですね、まあ、ちょっと持ってきてもらえば、ね、やってみると面白いかもしれないですね、うん、そうですね、毎回持ってきてもらう形で、はい、じゃあ第2位いっちゃっていいでしょうかね、第79回上原翔太郎男の子、はい、これっす。はい、次のコーナーこちら、世界を良くするグッズイングス、はい、これは、うん、まああのねグッドって意味が2個入っちゃってますけど、はい、まあ、要はあの自分にとって良いっていうのだけど、それ世界にとってもそれを使ってるだけで良いというものがあるんだったら、もうそれみんな使っていけばなんかえなんかちょっとずつ良くなんじゃないみたいな感じのがあって、ちょっとそういうものがあるんだったらちょっとぜひいろいろ紹介していこうということで、毎回ゲストさんにね独自の視点でこれ良いよっていうのを、なんで急にスマホをいじり始めたんだみたいな感じになってますけど、ちょっとね今調整中なんで、調整中先進めてて本当に、はいはい、というまあコーナーで、これまではね、うん、あのまあタンブラーっていうのもあったし、うん、この前あのソフトクリームメーカー、シャーベットメーカーみたいな、ね、あのスタバのね、スタバのやつがあったりしてくれるっていうのもあったりね、うん、おっとおもむろにあれ DJ、 おオーケー、オーケー、オーケー、オーケーらしい。2人に絶対これ欲しいと思います。はい、はい、今日ちょっと紹介してください。でもこれパリピじゃないからね、2人ね。いやいやいや。まあまあ素質があるかもしれない。あるある。それは今後実験しようか、うん。はい。そういうわけなんで、今日は何ですか？はい、はい、今回はですね、このヘッドホンです。はい、ソルリパブリック。というあんま聞かないアメリカの、まあまあ、音響メーカーのヘッドホンなんですけども、うんうん、基本的にはその DJ とか本当クラブミュージックが好きな人のために作ってる、もう本当ヘッドホンで、要はさ坊主もすごい僕好きだけれども、坊主ってやっぱりその誰でもその
気に入ってもらえるような音響のすごい高品質なやつってんだけど、クラブミュージックが好きな人が聴いたらこれマジやばいよねってなるヘッドホンなんです。マジっすか。どう違う、どう。なんか僕がこれ、まあ、試しに買ってみたんですけど、うん、何こうクラブってなる。ちょっと聞くと一回聞かせてもらって、うん、オッケーオッケー、うん、じゃあ一回ちょっとじゃあ中岡さんから、はい、これこのまま言っていいですか。このまま言っちゃっていいか。ちゃんとレポートできますそれで、ちょっとここの右を押してください。震えたね急に。これが低音がすごくて、うん、ああやっぱクラブって独特の響き方が する感じありますよね。そう、やっぱりそのなんかクラブちょこちょこ行きますけど、うん、やっぱその体が震えるぐらいの重低音になんかこう人間の根源的な喜びがあるというか、うん、はいはい、でもう今何を我々が言おうと聞こえてないっていう状況、うん、別にノイズキャンセリングないし割と音漏れてるんだけど、うんうん、漏れてますね。でも自分の世界にいられるっていうのが、いやいや、これでもね、聞く曲によるともういいんだ。ちょっと待って、この右ボタン押してください。これもパリピグッズ、本当にこれ、ね、こんな感じなのクラブ、まあ、クラブはまあ重点はやっぱすごいよね。でもなんて言うんだろうな、その、まあ、ただ低音が強いだけじゃなくて結構本当クリアに本当にそれ以外の音が聞こえなくなる空間っていうのが、うん、この東京砂漠でやっぱ必要なんだなってすごい思う、うん、すごいすごいすごい、こんな感じで、なんかこっから音が聞こえてない、うん、めちゃくちゃ空間が広がってるよね。そうそうそう、なんかいい表現しますね。こう空間があるというよりここに入ってきて、うん、ブーンって空間になってブワーンって感じなの。だからこっちの空間じゃないの、うん、中心がなんかこう、うん、こっち忘れちゃうよね。そういい表現しますね。腕ありますね。なんかすごい、なるほどね。いやだから分かった、すごいね。なんかちょっとトリップスになる。確かにそういう空間に放り込まれてるよね。そうそうそう、だからすごい酔っ払った状態でこれ聞くと、うん、もう超幸せになる。あ別にその、ちょっと薬物とか必要ない、ない、うん、ない。本当に気持ちよくね。亜製品麺、うん、これですね。ちょっとソルリパブリックの、ね、ソル、うん、そう SOL って書いて、まあそのまあ、EDM 好きな人とかは知ってますと思うけど、そのスティーブ・アオキとかをですねスポンサードしてる、メーカーでして、ちょっと待って、なんてやつなんだろう、ソルリパブリック今ね出てる。いやこれ欲しいな、これすごい。いやでもこれ別に今ちょっと EDM とかそのエレクトロをかけちゃったけど、うん、本当に普通のこれいい音楽、こうやってね、そう、うん、これ今前に出てますかね、はいはいはい、カルバン・ハリスのチューニングモデルってやつか。そうマスタートラックスってやつですね。あそうそう、これ最近出たやつで、おこれちょっとそのカルビン・ハリスっていうやつの、まあ、シグネチャーモデルみたいになりますけど、このまあモデルを今ご紹介しておるわけですけども、本当にでも普通にアコースティックの曲を聴いたとしてもすごい没入感あるし、うん、それこそ J-POP を聴こうが、うん、K-POP を聴こうがこれが没入感かって感じですね。なんか、うん、すごいすごいね、うん、なんだろうな、僕前回は坊主 そのランニングをしてても一切ずれないイヤホンを紹介させていただいたんですけども、うんうんうん、でもなんかなんだろうな、これ体験、うん、なんですよ、うん、ただ音がいいとかじゃなくて、うん、自分はクラブにいるかのような、うん、あそこ、これですね、うん、まさにこれですね、うん、まるでナイトクラブにいるような音楽体験、うん、そういいコピーつけんなと思って1万8000円か、アマゾンだともうちょっと安かった気がする。あまあまあいい値段なんですが、でもなんだ東京って本当雑音だらけだなって思うんですよ。やっぱ電車乗っててもまあ、誰かの話し声と か、うん、なんかガムくちゃくちゃ食ってる音とか、なんか
なんかそういうのにやっぱ気を取られちゃうっていうところを、まあ、シャットダウンするっていう、まあまあ、東京で消耗するね我々にとっては割とありなやっぱ選択肢だなと思ってて、ずっとこれを聞き続けてるとやっぱそのなんだろうな、世界と繋がれなくなっちゃうから、そういうシャットダウンしたいっていう時だけ使うっていうのは、うん、いや出会ってしまったのではないかと思うんですよ。なるほどね。別にパーティーな音楽を聴かなくてもいいわけだからね。いいの、そうジャズとか聴いてもいいし、そうジャズでもいいの、そうクラシック聴いてもいいし、だからすごい2人のね聞きたい曲はもうこれ聴いてもらえれば、うん、いや俺ちょっとこれ欲しいかもしれない。おお、ここヒットすんの杉谷に、もうついに購買行動いやこれ大体売れてるからね、この売れてるこれグッドシングスで、ほんと、うん、すごいな。いやこんな金額見せられたら俺絶対弾くんだけど。だよね、こんな音楽でなんかイヤホン1000円の安いよとか言って、100円だから基本。いや夫ほんと大事だったもん。いやいや、なんかさ、その最近まあというヘッドホンで、でいつもね、でも買う言って買わないパターンあるじゃん。まあそうね。で杉谷なんてさ、コーヒー代もケチるんだよ。カフェも行かないから見てこれ次の週この状態で来たからねいやー買っちゃいました。買っちゃったね QOL が上がる上がるもう本当にこれ後悔してないですよ。うーんという、はい、これもまた深い深いね、はい、うん、これ確かにあのやっぱ雑音なんだね、うん、日常生活ってすごいさ雑音の中で生きていくってしんどいんだね、うん、俺あんま気にしたことなかったんだけど、そっか考えてみればそのしんどいのかとか、うん、パリピにはしんどいのかもしれないね。しんどい、いやあでもあるよ、あるそういう時はあるけどね。音がうるさいとか、うるさいとか違うのかな、しんどい。そうそう、いや隣のねおばさんの話し声うるさいなとかはね、やっぱ電車乗ってもカフェ行ってもね。なるほど。まあというこんな感じですかね、うん、わけでね、まあ2位の方はこのマスタートラックスのね、うん、ヘッドホンですね、うん、まあまあ社会汎用性が高いね。そうね、でこっちがさっきこっちだったけど、こっちさっきは狂気がすごかったけど、うん、ね、そう社会汎用性が高いという点で2位になりましたね。そうそう、ということなんだ。1位はで、そして1位に行きたいと思います。ほ、第1位、まあリラックマのコリラックマのぬいぐるみマスタックスのヘッドホンときて、第1位はね第91回柳田ちなんだっけ、あーちーくん、ちーくんの、世界を良くするグッドシングスです。いやー狂気だね。どうぞ。僕はもうそういう意味で、別にこれじゃないんですけど、世界を良くするもの。確かにこれもそうだなと思う。でちょっとこの中に入ってて、世界を良くするというか、本当にこれさっきちょっと僕が言ってた話とすごいつながるんですけど、ちょっと待ってくださいね、うん、まあ一冊の本なんですけど、はいはいはい、本と言っても、これ見ただけで分かる人いますかね、何か。俺ね、これ高校時期に思い出す。そうですよね、うん、俺使ってなかったな、それは。これ多分、うん、結構大学生とか、はい、大学受験やった人とかが分かると思うんですけど、うん、これターゲット1900って言って、そう単語帳なんですよ、うん、こういう風にバーって、うん、まあこう、英単語ね、よくある本当に単語帳、うん、で結構もう本当に超年季入ってるんですけど、うん、なんでこれが世界を良くするというか、うん、これなんか僕が本当にもう高校2年生、うん、まあ5年前6年前に買って、うん、今でも毎日やってます。はぁ、え、はい、今でも毎日やってます。ちょっと待って、どういうこと。いや毎日朝起きて、まあ別の単語帳もあるんですけど、単語を300個ほどちゃんとこう復習してから生きて、すごいわ。そういう意味ではなんか世界を良くするというか、まあ 僕の世界にこれがないとダメなんですよね。すごいわこれ、本当にマジで5病気じゃんいやいや、すごいと思う。5病気です、本当にもはや。これ、僕の宝というか、まあもうこれないと、結構もうバイブルみたいなもんですよね。もうないと無理だ、うん、別になんか単語をなんか覚えたいとか、うん、英語がっていうことよりは、もうこれをやるっていうことが、もうルーチンなんだよね。そう、うん、今すぐ俺がそれを燃やしたらどうなるわけ。いや、もう破壊しますね。何杉谷をね。あ、俺が杉谷を破壊するよねやめとこう。いや、すごいわこれ。本当に僕はもう欠かせないですね、っていう。あ、いや、すごいすごい、もう、いや、すごいわ。いや、本当にさっき言ったのストイックのところなんですけど、やっぱりこうないともう、なんだろう、やめれないって本当これで、まあ、他にもあるんですけど、これが一番多分やめれてないですね。え、
その何朝起きて300何その何をやんのこう見て読んでますね。ここのなんか英文のとこ読んで、うん、温度、まあ、声出して読んで、うん、え恥ずかしい起きて、うん、Regardless of nationality anyone can become rich in this society みたいなことを読んで、うん、このなんかあナショナリティは、まあまあ、国籍とかそういうことだな、うん、みたいなことを頭でこう瞬時にこう全部訳してっていうのをずっとバーって200個300個やってよし今日頑張ろうみたいな朝ごはん食うようになりますかねこれ。すげえな。朝飯前で。朝飯で前その。旅行とか行った時もやる。持ってきますもん。あと帰省とかする時も持ってきます絶対。すごい。これ無理なんすよないと思う。いやすごいわ。もうカナダ行っても毎日やってましたし、今でも、まあ、本当に朝1日24時間レベルでも拘束されてる時以外はもう絶対やりますね。これ やんなかった時。あまあ、気持ち悪くてもう分かりますか、なんかたまにあるじゃないですか、うわあれやってないやばいやばいみたいな、寝る前とかにあやってないどうしようみたいなっていうのがこれで起きますね。あもう無理やらなきゃみたいな、よしやろうみたいな。ないないっすか。いやーすごいわ。ないかこれはすごい。ないかこれはすごいわ。もうヨレヨレですけど。あーこれはすごい。あれ俺 A 型なんだよね。なるほど、僕 O 型なんですよ。あ関係ないんだね。でも O 型って結構頑固みたいなのがあるじゃないですか。1個決めたことに対してもうずっとやり続けるみたいな、そういう意味ではあれかもしれないですけど。いやーすごいわ本当に。何のためやってるかあんまり分かんないですけど、まあでもまあもうでもそれやんない、逆にやるともういやそうですね、なんかもうやったことによってやっとこう1日の最初のタスクが全部終わったことになって、なんかこう本来やる今日やることができるみたいな、うん、あの、うん、お母さんを思い出したね、うちの。何ですか、うちのお母さん前話したっけ、あのねなんかねダンベルの体操と、うん、ダンベルをこうやって持ってね、うん、体操するのと、あとあの家でできるあの自転車こぐやつ、はいはいはい、ありますね、うん、エアロバイクとかな、はい、うん、あれを絶対やるの。なるほどなるほど。20分とあと1セットのその体操をするの、うん、ムッキムキ俺より絶対力ある。腕も足もムッキムキ、うん、だからかお父さんと結婚した時になんかこれでなんか後からすごい太ってなんか結婚詐欺みたいにしないでくださいねって言われたと。でもともとデブだったからやんなきゃと思って、まあだからそれもういつからか分かんないけど、まあ何らかのそういうことをしていて、あるタイミングでエアロバイクになりでダンベルになりずっとやってんのね。もうなな、もうやっぱなんか大事なんじゃない、その結婚を、うん、そうですね、結婚生活のために。いやまあなんか そこっていうよりはもうもはやなんか習慣として気持ち悪いよね、うん、誰に強要されてるでもない、うん、今更太ったからって別に離婚されないいやまあ確かにそうですね、うん、それなんだけど彼女にとってのもうそれはもうだからめちゃくちゃ疲れて帰ってきて、うんうん、だから家事を全部やって、うん、なぜか自転車を漕ぎ始めるわけ。頭がおかしいのかと、うん、寝ろと寝れないんだもんね、寝れない、寝れない、多分寝れないんだと思います、うん、お母さんもう寝れないんですよ、うん、そうなんか生きづらい、心が休まらないです多分きっと、うんうん、すごいわ本当に。でもそうですね、泣いちゃってるんですかね。いやでも強いと思う、そういうの一つ二ついくつ持ってる人っていうのは、そう続けるのってやっぱでもなんかこう気持ちいいというか、うん、少しずつこう、まあさっきのゲームじゃないですけどやっぱりこうちょっとずつ何かをこう装備していくみたいな、うん、RPG みたいな、うん、ところではまあ通ずるのかなと思って。なんかね就活した方がいい気がしてきたね。えこうなってくる。いやいやもうなんですか。もういい、なんだよ。いやなんかでも日々さやることが変わるわけよ、うん、明日の予定が立たないわけよ確かに、うん、っていう日々を送っているので、あの大変かもなと思って。確かにそういう意味で、あそれはあの今の現状がですか、うん、あそう、確かにもしそのだからこういうなんかねフォーラーみたいな入って、うんうん、そのままやっていくっていうのはそういうこうスタイルとは結構変わるかもなと思って。いや本当にもうそれですね、そこでやっぱこう、うん、いろいろ思うことはあります。いやごめん、こう今の段階での俺の感想。いやもう確かに、うん、なるほど。いやすごい、あそう、はい、あそう、いやもう突っ走ってほしい。あ、ね、それはそれ大事です。でもなんかね言うよね、そのあのなんかの本あるけど、うん、あのやっぱりこう世界的にだから歴史的に名を残した人っていうのは必ず習慣を持ってるよね、自分だけの。うん、あの監督が毎朝散歩するとか、あの必ずあのもうこの時間に起きてここでコーヒー飲むとか、なんかみんなで意味わかんないのとかもあるけど、一郎がねなんかカレー食べるとか、うん、
うん、そういうの絶対あるっていうね、うん、ダメだもう俺じゃあ深い深い深い、いやーまあっていう、だから今回はね第91回柳田チー君のね、ターゲット1900英単語帳っていうのが1位ほう、これはどういう選定、いやーすごいと思ったね、300やるっていうのと、いや彼やっぱ話しててなんかね、なんだっけな、その時間に絶対待ち合わせとか絶対ミーティングとか絶対遅れないっていうとことか、なんかそういうなんかああいうの持ってる人間ってなんか成功するんだろうなっていうか、あのなんていうの、格が強い、いやなんていうんだろう、この前俺の友達なんか俺新しくなんか話してたら、話してたらなんかその俺の友達の彼氏さんが、お父さんが詩人なんだって、ほうでそのお父さんを見て育ったんだけど、お父さん家でずっと何やってるかって言ったら、家でずっとソリティアやってんだって、ほうずっとお父さんこうやってソリティアやってんだって、うん、で子供の時この親父は何なんだってずっと思って育ったらしいんだけどそのお父さんまあ、名前出せないけど、もう某有名映画、某有名世界的にヒットした歌の歌詞作ってるたりしてる、もうかなりの人なんだけど、なんかやっぱちょっとね、まあ狂気と知性が相当なところでつながってるなという、いやさ、なんかさっきのヘッドフォンとのねつながりをなんか考えちゃったんだけど、なんだろう、日常への意思っていうか、でやっぱ音を使ってそこからなんだろう遮断するっていうようなイメージだったんだよね、さっきは。だから非日常への意思みたいなこととしてヘッドホンって考えたんだけど、なんかこのターゲットってやっぱり日常、その雑音のままどうやって生きるかみたいな感じなのかなっていう、日常にを雑音のまま生きていく力とか身体をどうやって作るのかっていう、そこからなんだろう、もう世界を変えるんじゃなくてその世界のまま生きていくっていうような思考を感じるよね。だからそういう意味で確かになんか深いルーティーンってね、今年流行ったけどさ、なんかこういうでそれってなんかそう、なんかいろいろ深いところで確かにつながってそうな、いいですね、はい、そんなところ、そんなところでグッチングス終わったんですが大丈夫ですか行っていいですか、じゃあ行きましょう、そういうことでね、まあ、グッドシンクは今回コリラックマンぬいぐるみ、まあ、スタートラックスのヘッドホンターゲット1900英単語帳という並びに、ね、いろいろね、はい、まあ、なりましたが、次はグッドシーンオブザイヤーです、その、はい、こちらもねババッと行ってみましょうか、はい、第3位行っていいですか、あ、大丈夫ですか、第3位は、単に女の子が来てテンション上がっちゃってる人っていうタイトルですそんなドキドキだけど、ぶっ殺される可能性あるから、該当した時のね、いや該当してでもいい、全然俺は心強いと思ってるから、男の人でちょっとこうあーって思う人か、ちょっとこういうのはちょっと公共の福祉的にもちょっとどうなんだろうみたいな、どうかなみたいな、なんか不潔な人、その辺なんだろうね、なんかね、なんか、ね、汗臭い人みたいな、でもなんか汗かくのは分かる、私も汗かくからちゃんと、でも臭い人と臭くない人がいるじゃないですか。そうね、それ多分食べ物じゃないかなって思ってて、あ、で、なんかそこに関してこう努力をしてる男性は偉い。なんかそれだけでね、すごいなって思う私は。好きや、今じゃね、最近やってること最近やってること。何何何？一瞬断食してた時期が。そうなんですね。そう。何日間ですか？なんか4日3日ぐらい。でも相当きつくないですか？なんかね、割と何にも食わないわけじゃなくて、なんかこう緑虫食ったんだけど、緑虫パウダー食った飲んでたんだけど、いやマジでなんかそれは全部の栄養が入ってる、そうそう、だからもう汗はねもう虫系みたいな、なるほどね、そうか、どう、まあ、気は使ってるかな、あ、全然臭くない、全然臭くない、全然臭くない皆さん、杉山さんは臭くありません、ありがとうございますあぶねー、なんかね、なんなら無臭です、いいじゃん、なんなら無臭、なんなら無臭ですよ、あ、セルフチェック、セルフチェック、ちょっと嗅いでみて、
臭い。どういうこと、どういうこと。ちょっと待って。めっちゃいい匂いする。やっちゃいましたね。俺の内側から出る。これめっちゃいい匂いする。中岡さんはいい匂いがします。なんかすごいすごいいい匂い。嗅いで嗅いでみてください。やだよ。いい匂いだから、すごいいい匂いだから。ああ、ね、はいはいはい、全然嫌じゃない。すっごいいい匂いする。なんですか、これ洗剤ですか？洗剤。いや、洗剤的な方かも。いらないよ。あ、そっちの洗剤。うまいの。何ドヤ顔してんの。でもマジ。いい匂いする。いや全然思わない。ちょっとさ、単に女の子が来てテンション上がってる人みたいになってるじゃん。確かに。危ない危ない危ない。ちょっと標準戻そう。やばいよ。標準戻そう。そろそろ死人タイムに入る。もうまあでもそう、でもね、なるほど。まあこんな第3位、まあ単に女の子が来てテンション上がっちゃってる人っていう。そこそこいっぱい来てるよね、女の子で。まあ別に初めてとかじゃないけど、なんかちょっと違う雰囲気が、うん、そうね、うん、あとやっぱ面白かったこの匂いの話がね、うん、あ、手臭いのでも分かるわって、なんかたまにいるよね、うん、あれだから、あの俺持論なんだよ。あの洗濯槽の雑菌問題っていうのがあって、あれをちゃんと解決できる人がいれば多分世界すごい救われる。グッドシンク、グッドシンクですね。そんな多分だけど、あれやっぱね、洗濯槽ちゃんと、あの洗濯槽、いや洗濯槽の除菌ってすげえ大事な問題なのに、意外とみんな無頓着な人が多くて、お前の洗濯槽俺多分100着服があって50着50着で洗濯槽を除菌してない人してる人っていうの服2つあったら、俺どっちか絶対当てられると思う、みんな。それぐらい匂い違うのに、結構それ無頓着な人が多くて世界が悪くなってる気がするなって、まあ、どうしようもない話ですけど。なるほどね。いやちょっとまあまあっていうね、今回はその、うん、まあだからこれちょっと最初の方ちょっと切れちゃってたけど、うん、まあ緑犬に、うん、まあどんななんかだ男でこれは公共の福祉的にも存在してほしくないなみたいな人いるみたいなこと書いて臭い、あまあ臭い人っていう、まあね、まあ、回答が出てね、うん、でそれはやっぱ普段食べてるものから来るんじゃないなかっていうところまでだったら割と普通の話なんだけど、実際に嗅ぐっていうことが起きて、うん、もうすごいドキドキだった。ああ確かにちょっとドキドキするね。そう、うん、まあっていうまあ面白いシーンだったなっていう3位ですね。ここクロスしたからね、ここで。ここで上杉が残ってね。動きができるってすごいことですよ、はい、そんな感じで第3位でしたね、うん、第2位いってもいいでしょうか。徐々に徐々に酔っ払ってきて。ちなみにね、俺ね、これね、前に入れてたのね、杉庵が緑犬に、この前のシーンも面白くて、杉庵が緑犬に将来何や、将来どうしたいのって聞くの、質問に困って、したらミノリーヌがなんか、いや、なんかみんな将来とか聞くんだけど何なんですかみたいな、そのなんか将来聞くみたいなパターナリスティックななんか質問、深い深い、ダセーみたいな話をしてすげえ面白いっていう。ゴロコ面白いね。いやゴロコ面白い。いや考えたことなかったけどその通りだわ。そうそうそう、何だかそういう質問しちゃうわ。そう深い、今面白い今の連続でしょっていう話をしてやって、うん、なるほど。でまあちょっとじゃあ第2位は、第49回ゲストとしてはセント君とミツルが出てた回ですね、のミツルの方ですが、これ話先に言っておきますと、お二人ともご実家が会社を経営しています。でセント君の方は、三重の方でもう大きい旅館をね、もう5代目ですかね、をやっております。でミツルの方も実はご実家が会社を経営していて、そのご実家の話を少し自己紹介がてら聞いてた時のシーンですね。変えるのは自分しかない、自分しかいないというタイトルです。変えるのは自分しかいない。はい、どうぞ第2位です。点のつながりというか、あ、まあ、がっつりここですね。そうやね。もう小さい頃からもう耳元でおばあさんとかにあなたは家を継ぐのよっていうのを、もうそんな感じです。なんかもう。結構お祭りとか地方あるんですね、春祭りとか行くと、なんかこうおでことかになんか自分の家の旅館の名前を書かれて、でそれでなんか歩かされるみたいな。広告だ、広告みたいな歩かない。ああでもなんかそういうことでなんかこう刷り込まれていって、
で、ああ先方か、坊ちゃんみたいな、坊ちゃんって呼ばれる感じですね。 あの子は漫画の世界とかじゃないもんね。ああもうそういう感じですね。でも忘年会になんか学校の先生とかがうちの旅館に来てるみたいな、先生先輩よっ、ああ先生が酔って倒れてるのを解放しに行くみたいな、生徒だけど生徒だけよみたいな先生すいませんみたいな、なるほどね、そういうそういう家庭でした。うん、なるほどね。まあ、でも厳格な父と厳格な母でしたね。なるほどね、なるほどね。はい、ありがとうございます、ありがとうございます。旅館です。ちょっとその辺確かにちょっと聞きたくなるな、これ。ちなみにミスルは、あ、僕はデリバリーヘルスっていうの実家が経営しておりまして、うん、デリバリーヘルス、デリバリーヘルス、略してデリヘルって言われてるのを実家が経営してまして、なるほどなるほど、あんまり利用したことない人が多いと思うのでよくわかんないかもしれないですけど、あ、そう、俺利用したことあるじゃん。デリヘルスか、僕一回あります。あ、本当ですか。あ、じゃあ僕高校時代デリヘルの電話受付とかやってたこと、はあ、今自己紹介があってらやってみますか。あ、いいよ、やってやってやって、お願いします。じゃあお客さん、経験あるなら、俺ないからちょっと分かんないけど、うん、まあ、あ、朝日か、はい、マップスっていう雑誌を8月号を見て電話かけてきた人、あ、情報、はい、はい、で、ジュリちゃん指名でって言ってくれれば、あ、ジュリちゃん、あ、はい、8月、マップスの8月号、8月号を見たお客様で、ジュリちゃん指名のお電話、はい、かけてくれれば僕が対応します。はい、もしもし、もしもし、はい、自由の女神です。あ、すいません、マップスっていう雑誌の8月号に、はいはい、出てる8月号、はい、そうですね、はい、ジュリさんが可愛いと思ってちょっと、ね、指名ですか、はい、そうなんですけど、ジュリですと今2時間待ちになりまして、今すぐ入れる子ですと、あ、タイプとかありますか。あ、足が細い子とかです。足が細い子ですと今すぐ入れる子ですと、はずきちゃんっていう子がいまして、はい、かわいい、かわいいですね、人気です、はい、リピーターも多く、はい、あ、じゃあはずきちゃんでお願いします、はい、じゃあホテル名お願いします。仙台、はい、旭川、旭川、旭川、はい、旭川中央ホテル、あ、中央ホテル、あ、90分でいいですか。あ、他に何かありますか。60分、90分、120分とありまして、はい、90分でお願いします。90分、はい、わかりました。じゃあ、葉月指名で旭川中央ホテル90分で、はい、では30分ほどで、はい、行くと思いますので、交通費はないので、はい、よろしくお願いしますって言って、ドライバーに電話かけて、うん、葉月指名で90分、旭川中央ホテルでよろしく切るっていうのを高校時代やってました。はい、なるほどね、はい、っていう家で育ちました。実家的にはね、はい、そこそこですね。高校の時お手伝いしてたんだね。高校の時、はい、うん、お手伝いしてて、家の部屋とかも貸してたりして、地方の子に、ああ、はい、なるほどなるほど。夏休みとか春休みとかやっぱ大学生とか働きに来るので貸してたりしてました。なるほどね、はい。ちなみにミツルンチは1代セント君はなんかこう5代目的な。そうですね、あ、そうですね、デリヘルっていうのが多分1999年に法律が変わってからできた、あ、そうなん、はい、教師なので、そこからなので1代目、はい、母親が、はい、あ、母親は、はい、そうです、はい、なるほどね、うん、そうか、はい、今度か、うん、自由の女神っていうんだ。でいくつかあって、あ、いくつかあるの、はい、そのうちの一つが自由の女神、あ、ね、はい、あ、デリヘルって、はい、え、デリヘルっていうのはどういう感じなの？なんかこう事務所が、あ、エイベックスみたいな感じ？エイベックスとデリヘルタレントがいて、そうですね。ですよね。デリ嬢たちがいて、うんうん、何人か待機してて、うんうん、で電話があったらそこからドライバーがホテルに連れていくっていう、はあ、はあはあ、はい。ドライバー、あ、タクシーで来るんじゃないですか。ドライバーが、ドライバーさんが何人かいて、はい、へ、あ、ちなみにいろいろあるっていうのは、はい、なんかこうやっぱいろいろ、ん、いろいろあるっていうのはどう、なんかこう ABEX とさ、 ABEX じゃん、はい、ABEX がいくつかある、ね、なんかなんて言うんだろう、
あいろいろ、まあ、お店ごとに事務所が、ああぐんやっぱり性癖っていろいろ人それぞれあるじゃないですか、はあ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 、だから熟女系ならとかギャル系ならとか、そういうタイプで分かれて、お店もお店も分かれてる傾向がある、はい、なるほどなるほど、もそうかそうか、お店の 門構えというか、はい、まあ、熟女とか、はい、こう何なんか女っていうのがこういろいろあって、うん、それをまあ一つ、まあ、なんてグループとしてつないでるというか、それを全体的に運営してるっていうのがミスルのご実家なんで、ね、はい、そういうプラットフォームを持ってる、ね、はい、プラットフォーム、プラットフォーム、プラットフォーム、ね、持ってるヘルの、はい、なるほどね、なるほどね、そうですね、ちなみになんかこう千斗くんはまあ継ぐっていうところでこう子供の時とかっていうのもまああったと思うけど、みつるもなんかこう継ぐみたいな感じで来た、はい、僕はもう新しいっしょ、新しいねこれ俺が人類に紹介したい人間の一人こいつはね面白い、ちょっとこの後あので実際こいつはあの大手広告会社にあのわけわかんないパワーで就職して、うん、何としてでもいずれ実家に帰ってデリヘルをうまいこと広告するっていう使命でねこう生きてるやつなんだけど、ちなみになんかコンペとか出るとセンスが良すぎて優勝するんだけど、普通優勝したCM とかがその会社に使われるんだけど、あの尖りすぎてて使われないっていう最優秀賞だけもらうっていう、あーかっこいい、かっこいいんだよ、かっこいい、こいつかっこいいんだよね、いや、ちなみに学生の頃はね、あのコープのビニール袋わかる、うん、あれにパスポートと財布とコンタクトレンズ入れてアジアに旅行行って全部取られたあのそれ以外全部現地調達なの、あで全部取られて大使館にお金借りてなんとか帰ってきて、すっげえもうでも 家までの間に最寄り駅からお腹痛くなってきて、あの食中毒になったんだって、その帰りの飛行機の食べ物で現地になったやして最後うわーっつって間に合うかと思ったら、あの財布鍵財布に入れたままでパクられてて全部漏らしたんだって、その時いやこいつねかなり激しいから、ぜひ、まあ、2時間全部見てほしいぐらいなんだけども、うん、近いうちに会いたい紹介する紹介する、これはすごいよ、いやなんかさ、あのすぐ見てすぐ思い出したあの漫画家がいるんですけど、古谷実さん、おお、稲中卓球部とかで、しがてらとかって、まあ、結構面白い、まあ、最近だとあの秘密っていうので映画化されて、うん、その師匠が映画化したの夢ですけど、あの漫画に出てくる人っぽいなんかもう自分からなんかさ、なんか離れてるよね、このもうなんだろう、うん、もうここにいる人は その外からなんかボタンを押して操作してる人みたいな感じなんかそうそう、うん、なんかね、うん、めっちゃいいやつなんだけどね、うん、まあ、すぐまあ、あ会うと分かるけど、わむすごい難しいめっちゃいいやつなんだけどね、うん、いやくっそ面白かった、うん、ちなみにミツルのブログとかも探したら出てくるんだけど、それ半端じゃないからまあそういうあの第2位は面白かったミツルでした、これ2位なの、第2位はミツルでした、もう1位やばいな、じゃあ1位は、はい、まあ、最後いきますか、はい、やりましょう、1位いっても大丈夫ですか、1位はですね、第87回渡辺拓磨くん、うんこって大事って話です、あーあーって声が漏れてますけどね、まあちょっとなんかうんこ流れになりましたけど、はいはいはい、うん、ねえ、オブザイヤーうんこ流れになってきて、ね、これね、ぜひ2時間ってかね、もう2時間見てほしい、もうね、もう正直もうグッドシーンザオブザイヤーの3つはもう2時間丸々見てほしいんだけど、うん、まあだからなんとかちょっと一部分だけ切り取っておいたのを見て、うん、はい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 、いただければと思います。なるほど。では1お願いします。見ますと、うん、3票ずつ入って、はい、まあ1位のテーマが2つあります。はい、まあうんこって大事じゃん。はい。うんこはもう不動のやっぱり。一回踏み込んじゃいましたけどね。はい、あとは頭の中がある一つのことで、
いっぱいになってる状態っていいですか、好きですかというやつですね、はい、なので今日この2つで時間があればあの学問のやつが2票なので、はい、行ってみましょう。じゃあちょっとね、うんこはもうほとんど喋ったから、うん、さらっと行きたいんだけど、まだ喋り足りないうんこ部分ってのはあんの？いや、でも一旦経由してみる。うんうん、一旦もう一個の、このままうんこでいく。うんこ行こう。あ、じゃあうんこでいこう、うん、うんこもう出し切ろ。じゃあうんこって大事じゃん、うん、じゃあ行きましょうか。あとはどう、うん、どういうところにこうやっぱうんこ、確かにね、大事さをちょっと、うん、いや要は、うん、生きるって、うんうんこすることじゃんって僕は思ってるんですよ ね実はね、生きることとうんこすることって僕同値だと思うんですよね。同値はちょっと言いづらいけどね、まあそうね、もうほぼ、うん、さっきあの、うん、あのうんこ、なんて大事じゃん、うんこしない人はいる、うんこ大事じゃんってあのなんだっけ、うん、さっきあのさ、知恵袋で、はいはい、うんこしない人はいるんですかっていう例えもあって、ベストアンサーに選ばれたのは、生物としての定義壊れちゃうから、壊れちゃうからって書いてあった。生物の定義って排泄が入るの？定義会社みたいな、壊れちゃうから、まあいないっていうことなんでしょうけどね、多分、うん、やっぱりだからその人も生きることとうんこそうだね、同じだと思ってたんでしょうね。そうだね、うん、でもなんか実は僕、はい、うんこできなくなっちゃった人っていうの聞いたことあるんですよ。すごい僕の人生で結構衝撃というか、はい、パラダイムシフトだったんですけど、パラダイムまでシフトしちゃった。パラダイムシフトじゃないですか。うんこしない人がいるって、ね、え、地動説、うん、地動はいいや、もう広げないみたいな。なんかその人は、うん、なんかわかんしたくないって思ってたのかわかんないですけど、最終的にこう出なくなっちゃったらしいんですよ、うん、でどういうことってなったんですけど、うん、どう何が起きるかっていうと、体からうんちの匂いがするらしいんですよ。要は汗として排泄されるみたいな。スギヤンがもうだからもう全身声だめ状態だよね。うわー、使ってんじゃんもうすでに。そうか、融合だよね。え、それは病気っていうこと一つの、やっぱりなんか腎臓とか そっち系が機能しないみたいな感じなのかね。どっちなんですか、なんか精神が発端だったと思うんですよ。精神的なものが確か原因だった気がするんですけど。いや、心すっごっ。いや、それでしょ、感想はまず心の問題でそこまでできる。うんち封じだからね、必殺。いや、なんかさ、あの本当に肛門がこう閉じちゃってるみたいな、あ、なんか中の病気とかね、ねとかっていうのは聞いたことがある気がして、なんかチューブをこう、チューブをやってさ、ね、みたいな話だったりっていうのはね、まあね、奇形だったりとかいう話があった気がするけど、そう、後天的に、すごいっすよね。あ、そう、汁として出ちゃうって、衝撃すぎますよね。一応生きることはできるらしいっていうのを知って、なるほど、ね、すごい地動説。いやー、でもうんこ出てくれてありがとうって思うよね、それは。いや、そうですね、それ聞いてから、ね、やっぱりさらにうんこの大事さっていうのを大事じゃんな。うんこ出なかったら体がうんこになるってことですそうだね、汗がうんこになる、全身からうんこ。いやー、厳しい。それを考えるとこう全ての罪を背負って一人でこう出てきてるんですからね。すごいヒーローみたいになってきたね。おお、うんこ祭司。いやいや、食材を背負ってる。いや、もうでも許されてるわけだからね、それで。それによってね。いやー、ごめんなさいね、気を悪くする方、本当にもしかしたらこれが発端で番組が消える可能性、月曜日来ない、ちょっと結構スレスレ言ってる気がしますけど、今日は、うん、分かんないですね、まあ、そっか、そういうのもあってやっぱり大事だろうと、それをみんながこう感謝してるのかなって思いますよね、うん、そのさ、感謝の仕方として どういうことが必要なわけ、例えばその、うん、実はうんこする時間で非常に長いと、うんうん、だからトイレの空間をもっとこう自分好みにしていったらいいじゃないのと、うんうん、なんか本を置いとくとかしたらいいじゃないみたいなのが確かにあると、うんうんうん、トイレきれいにしようよみたいなね、はい、みんな使うからとかある、うん、でなんか他になんかやっぱりこううんこそれ自体の感謝みたいなのがあるわけやっぱり、うん、いやなんか僕が思うのは、うん、その
TOTO の敬意が足りないと思うんですよ。TOTO へのまず便器会社に対する、まずね、この便器を作ってくれてる会社に対して感謝してるやつがこの国に十分いるのかっていう、まずまずね、僕は思うんですよね。快適にうんこさせてくれてる TOTO さん、あのリナックスさんでしたっけ、のおかげで、まあ、この後もうまだ20分ぐらいあの便器の話が続く。この子は何者？この子は一応TOTOの回し者。いや一応学生なんで、今な起業したりもしている、なんか教育の子だね多分。うん、なんかね、いやすごかった、これって、まあ、全部見てほしいけどね。うん、いやもうこれもまあ。なんだろうね、考えてみれば深そうな気がするんだけど、すごいなんかなんだろうな、この微妙な空気があるあのところですけどね。うん、そうだね。まあ一応今回はまあ面白さと社会汎用性というところで、おまあ最後ね、そ、うん、の話をね一面合わせていただきました。はい、うん、もうそういう意味では、はい、一致なのかなっていうところですけどね。全体通してね、あの。いや確かに気になり、なんで全部とりあえず帰ったら YouTube 見ようかなんで。第87回ですからね。うん、あとね、多分ね、てかね、教育がすごかった。まあ、前半見てもらえば分かるけど、うん、あのお母さんの信念がすごい、すごいエピソードが出るシーンとかがあって、やっぱ大事なんだな、教育大事だ。最終的にうんこに落ち着いてる感じだけど、いいのか分かんないけど。まあそんな感じですね。そうね。する感じで、まあ。ところですけどね、はい、はい、まあでも6つとも非常に興味深く、あ、あのよかったですか、はい、面白い番組ですねっていう単純にね、そう、まあ、外れゲストいないんだろうなっていうのも確信しましたけども、ね、はい、はい、じゃあまあそんな感じで今日はね、はい、ホンスオブザイヤーということで、3つね VTR 振り返りましたが、まあ、ぜひね、ちょっと本当にこうキュッと縮めたところだけ持ってきたので2時間全部見てもらえると、そうですね、面白いし、はい、ミツルのあのシーンとか自己紹介の場面だから、うん、自己紹介があってのはデリヘルの受付嬢やりますってすごいね、もうガテラっていう意味分かってるみたいな感じでしたけども、そうですね、はい、いいんじゃないですかね。そんな感じで、はい、はい、まあ大丈夫でしょう。じゃあ一旦ちょっとすっげえ伸びちゃったけど、うん、まあなんかうまいことなるでしょう。うん、本当に超くだらないことだけど、オブジだよね。いいだからね。いいだから。ずっと気になったんだけど。いやめて。苦しい。じゃあ本送オブジエ2016年ね、はい、これにて終わります。まあ2017年もね、なのでまたね面白いハイライトのね、はい、シーンがねいっぱい見られると幸いですね。来年もまた出させてもらえる、はい、では、一旦ヘルメのコーナー終わり、間にねちょっとね挟むのかな、セント君、武田じゃあ、あ、なのであれですね、まあ良いお年をということで、またメリークリスマス、メリークリスマス、ありがとうございます。はい、はい、ということでヘルメさんからいろいろね今年の総括というか、うん、世界を良くするグッドシングのトップ3とシーン3つずつありましたね。どうでした？面白かったですね。面白かったですね。あ、やっぱあのヘッドホンのやつこれですか？あれっていうか何つけてるんですか？これですね、はい、僕アマゾンポチッとしちゃいました。あーなるほどなるほど。ちなみにマジですか？あれですよね、これは杉谷のなんですけどね、金曜日の朝届く予定になってます。あ、本当ですか？僕も奇遇ですね、先ほどポチってポチッ木曜日ですね、明日届きます。あ、木、あ、早いね。プライム会、プライム会なんで。あ、プライムではない、プライムじゃない。あーなるほど。ここでね、もう購入者3人っていうね。そうですね、すごいですね。まあでもこれでね、はい、よくなるんだったらね、いい買い物でした。いい、ね、ありがとうございます。ありがとうございます。ご紹介だけありがとうございます。はい、というわけで、はい、ここからですね、ちょっとだけ10分ちょっとですね時間いただいて、ヘビー視聴者の私からちょっと申し込み企画を
させていただきたいと思いますと。なるほどね。で、本草の何が好きって、はい、まあいろいろ好きな部分はあるんですが、はいはいはい、あの杉庵の、あの頑張ってる感じとか、杉庵頑張ってるよね、あのヘルメの、あの感じね、うん、あの普段と変わらない感じとかねいいなと思うんですけど、はい、コーナーで一番好きなのは世界を良くするグッドシングスだと。これですね。それです、それ、そう、それです、それです、はい、でちょっとそれをあの杉庵が出てる回からちょっと僕もさっきヘルメさんもちょっと見ちゃってましたが、ちょっと見ていきたいなと思います。杉庵が確か第58回からね、はい、第58回から出てるんですね。杉庵以降、杉庵以前に分かれるので、あ、時代はね、そうそうそう、杉庵以降と杉庵以前に分かれる。4月18とか10いくつかなんですが、はい、というわけで実はですね、杉庵以降はこういうこういうものになっておりました。なるほど、ね、これあの別に本草からいただいてないんですよ、データを。今日 YouTube を見ながらしこしこあの入力しておりました、私。なので今日ゲストの方たくさんいらっしゃってるんですけども、はい、みんな YouTube で見てる人なので全然話してない方もたくさんいるんですが、もう皆さん知ってます、僕は。すごい、皆さん知ってるのでさっきから有名人にこう会いながらご飯食べれててすごい幸せで、ありがとうございます。はい、というわけで最初これね、58回が杉庵で、ね、筆と硯でね、はい、杉庵らしき感じが出てますよね。そうですね、この時まだ初々しかったんですよ、ね、まだ初々しかった。あの今の我々のようになんかこうちょっと緊張してる感が結構あって、あ、ここね、今顔真っ赤になるんですね、彼は緊張すると。そういうのがあったりして、あ、懐かしいなと思いながらね見ておりました、うん。で、この中で今日は杉庵の方から、そうですね、あの1位のやつを1個選びたいかと思うんですが、その前になんかこの中でセント君も見てて気になったやつとか、あ、なんか見て実際放送見てたやつとかってありますか、それとも今見てな気になるやつとかあれば。僕でも普通にね、あの緑のやつ見てたんですよね。あ、さっきの2回も出たやつ、うん、緑のは、あ、コリアックマンですね。71回ですね。僕これは確かに思い出に残ってますね。いい回でしたよね、なんかなんかね、男子校っぽくて、あの2人が男子校、あ、男子校の間に女性、そうそうそう、緑の、いや、なんかいいいいなと思ってね、ありましたね。僕は結構好きでしたね。で、あと個人的にちょっと聞きたかったのは、はい、第85回、85回、はい、何でしょう、これ私ですか、これね、あのちょっと深く聞きたかったんですけど、はい、え、見てくれてたんですか。今日はあの伺おうかなと思っていて、はい、なんとこれちょっともうちょっともう一回、はいはいはい、最近よくあるじゃないですか。最近よくある。これやっぱり世界よくしてますかね。いや、してると思いますね、はい、今まさに流行ってますと、インフルエンザが、はいはい、っていう中で、なんか前回の R1 ヨーグルト、そうそうそう、これを毎日飲めば多少の睡眠不足も乗り切って絶対に風邪をひかないんですよ。なんか怪しい感じですね。やばいやばい。俺じゃ あのベスト発表いきましょう。そうですね、はい、はい、行きましょう行きましょう、はい。でですね、こうベスト3を選びたかったんですが時間的にちょっと無理なのでベスト2にしております。ベスト2ね、はい、ベスト2で2がですね、なんとかぶってて、さっき あの柳田千尋、もうだいぶ価値観がこう似通ってきて、そう、ああマジかと思ったんですが、そう、これいい回でしたね、これいい回、いい回でした。で、第1位がこちらですね、白シャツ第63回増渕翔くんの回で、はい、いやもうこれは神回かと、これは3回見ましたね、増渕くんは、はい、あれ G1 とかいろいろやってる方だよね、増渕くんね、はい、そういう側面じゃなくて白シャツの側面だもんね。そうです、そうです。というわけで映像がございますか、はい、自分の方で出てるっていうね、はい、ではちょっと再生したいと思います。音声でございます。お、音声って出ますかね。あ、まあ後で編集して片付けるんで、はい、Mac の方で音声の視聴設定をですね、内部なんかにすれば、第63回ですね、第63回の1時20分、22分からです。1時間22分から。いや、だからこれが出なくてよかったですよ、増渕君。これやばかったね、白シャツ僕も出さないかなと思って。いや、よかった出なくて、本当に。白シャツからマンダラが落ちたら、枕、そうですね、枕、あ、出ます実際、知るなら
別になんか、あの、肌着を買ってきてるわけじゃないから実際、そうそうそう、そこの認識の違いはあるね。あの普通に、はい、あの自分の好きな服を買いに行って、それが無地の白だっていうだけ。あ、確かにね。そこは誤解して。今白シャツが、はい、だって、いや、俺の白シャツだって言って、そこから話してると思う。あの、そこからの杉谷の話がおすすめです。本当に全くあの無頓着なのね、基本は。だけど、まあ、ダサいと思われたくないみたいな、一応まあ、うん。外に出る服着てますねっていう評価を得たいと。で今どうか分かんない、すごい不安なんだけど俺は基本的に全く自信がないからおっしゃるとかについてなんだけど、あのまあシャツ着とけば、こういう襟付きのシャツを着ておけばどこ行っても許されるかなっていうと、めっちゃ面白い、マジでそう思ってんだ、うんもうめちゃくちゃバカにされてるけど大丈夫俺今。いや、なんか、いや、言い続けてほしい。おー、やべえ。侮辱受けてる今俺。いやいや、ごめんごめんごめん。というのと、その上にジャケット着てれば別に問題ないっていう。おい、言いたいことあるなら言えよ。いやいや、俺なんで、なんか高学歴のちょっと芋っぽい学生たちってシャツと変なジャケットみんな着てんだろうなと思って、なんでそんなダサいのになんか着てんだろうなと思ったら、そういう隠れた論理があったのねっていうのが今、そう一応世間体気にしてそれなんだみたいな。ごめんごめん、すげえマジで真ん中に居づらい空気感すごいです。いや、そうずっと疑問だったの、なんでそんなダサいシャツ着てんだろうってあ、じゃあこれ杉谷じゃないよ、なんかこう杉谷じ言ってるんじゃなくて、なんかこうあるじゃない、なんかこう知ってる、最近こうのオタク系のファッションショーとかがあんの、オタクっていうのを世界に発信するのがファッションショーとかがあって、なんかこう変な、なんかこうシャツを着て裾を出して、こんなパッと杉谷杉谷なんかな、でも確かにオタクとかこの人改造しようみたいなテレビの番組で出てくる人ってなんか変なシャツを着てるのって、なんで着てんだろうなってずっと思ってたんだけど、なんでそうなるんだろうなって、そう、なんでなんでそのシャツでそうなるんだろうなってことがずっと気になってて、今こう、僕ら一緒だったんだってことが分かったのよ、その世間体を気にして出発点は変わらないんだなってことに共感できて、ただ道筋がちょっとなんか違う組み立て方をしていってるんだけども、ごめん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 、いやこれちょっと俺の発見がすごい感動的だすぎてすごい喋っちゃった。おっとどうしよう、そう、びっくりした、びっくりした、すごい、あのね、誰もやっぱバカにされたいと思って服を着てないよねそうだよね、そうだよね、それはそうだと思う、そうだよね、もうなんか俺初めて自分がオタクサイドにいるってことに気づいた今、うん、そのなんかそういう風に今カテゴライズされたから、うん、あの彼らのために戦おうって思う今決意を胸にしたんだけど、うん、いやでもチョキチョキ開いてもメンズノンノ開いても多分、うん、そういう感じで出てくるから彼らは、うん、このカテゴライズは、うん、これどうすればいいんですか、僕は。もうどうすればいい、まあ、おすすめの白シャツ2人で1枚ずつ1枚ずつ販売いや、ちょっと週に2日間だけなんかこう、うん、あれっていう、うんうんうん、小杉さんみたいなやつ、どうでもおしゃれって別に気使ってないでしょ、別に。なるほど、はい、この回ですね、松藤君のね、白シャツの回ね、これ松藤君でも杉谷の回だね。そうですね、いやなんか白シャツってまあ普通に、はい、なんというか多分増渕君はそんな悪気もなくおしゃれなあの気軽に着こなせるアイテムとして紹介してたと思うんですけど、うん、なんかそれがなんか杉谷を傷つけたというか、なんかもう一回見てもらえたら分かるんですけど、5分ぐらい体育座りをですね彼はしてるわけですよね生放送で。それがなんか僕はいいなと思って、そうさせる白シャツがなんか白シャツが飾ったの、そうそうそうっていうふうに思います、この回。そうですね、なるほどね、振り返ると、いやーいいな、なんか白この後の下りとかでなんか白シャツを着れる人間と着れない人間がいるみたいな話をしていて、はいはい、君たちはこの増渕君とヘルメは着れる人間ですと、
俺はなんか着れない似合わない人間だみたいに言ってて、それはすごいわかるんですよね。それわかるんだ。それはわかる。白シャツ似合わないんだ。似合わないと思います、ね。最近なんか襟なしのシャツを着始めたんですけど、スギやんか。そうなんかねやっぱりちょっと違うんですよね。なんかあのいつものピンクのやつが、あのピンクのね。そうそうあの多分本装何回も見れば何回も着てるんですけど、やっぱあれが一番似合うんですよね。振り返りの回とかで見ると大体スギやん。あれまたこの服着てないってなる。そうそうよくなる。そうそう。あれなんか収録かなとか思うんですけど、ヘルメはちゃんと着替えてるみたいなことがあったりするんですよね。わ、うん、はい。山さんから一番見たのはわかるっていう声が漏れておりますが、そうですね、はい。なるほどね。そんな感じというわけで、まあいろいろいいものあったんですが、ここからね。これが一番わかりやすいと思ったグッドシングスでした、ね。ありがとうございます。はい。ありがとうございます。というわけで。というわけでここまでヘルメさんの振り返りとで竹谷の、はい、グッドシングスグッドシングスベストワンの杉谷いじり、そうですね、やりのですね杉谷いじり、でここ、この次ですね、はい、この次があ、なんか言い残ったことありますか、はい、あ、大丈夫ですか、大丈夫ですか、いや楽しみですね、楽しみですか、はい、杉谷が登場するということであの杉谷が、はい、じゃここからまた杉谷にちょっとバトンパスしていきたいと思います、はい、メリークリスマスでございます、皆様。いや大変な嵐が過ぎ去りまして、ねえ、こっから俺かと、またシャツかということでございますけども、ね、本当にあの回はですね、こう、その後どんな服を着ればいいか分からなくなるっていうようなあの回だったわけですけどもね、あの、そうですよね。ちなみに、その回はあの5月祭の日だったので、この祭りっていう字ですね、あの真っ赤なシャツを着てたのはこうお祭りだったからっていうのも一応あったっていうことでですね、あのなんで体操座りをしたままずっといたかというと、あのどっかでね、そうは言ってもこう反撃するタイミングがあるだろうと思ったんですけど、あのヘルメ君のね追撃がすごいとあのいつまでもやつの攻撃が止まないので、あのちょっと一旦体操座りでいようかなと思ったら、あのそこで いなきゃいけない時間が長すぎて、あの心の方がそっちに寄り添ってしまって本当に落ち込んでしまうってことが起きたんですけども、というわけであの僕のコーナーはですね、ちょっと見てもらいましょうか、あのこの1年間書いてきた、字の数々をですねちょっと並べてみまして、であのまあ、ヘルメの方はこう映像で振り返るということでしたけど、今日はあのたくさんゲストの方がですね来てくださっているので、ちょっとお呼びしながらお話しするのがいいのかなというふうに思っておりまして、まあ、あの字を見ながら回を思い出してちょっと話しつつ、最終的には、今年の20代の一文字というのをですね、まあ、あの別に20代って言っても、まあ、僕らの中でのなんとなくあの話した感じこの字なんじゃないかっていうのをなんとなく考えて書こうかなと、まだノーアイデアですがやっていきたいと思います。まずはですね、ちょっとテンションを上げるためにもこの字からいきたいんですけども、この字を書いた相手、はい、あなたです。お呼びしましょう。デザインエヴァンジェリストということでですね、あのデザインとは何たるかということをあの伝えるっていうのをあの生業にしようとしているこのしだちゃんですね。しだちゃんでございます。ありがとうございます。はい、しだちゃんの何がすごいかというと、もうテンションが尋常じゃないというか、ああ基本的に小刻みに動いてるんですよね、もうね。そうですね、うん、そうですねって言わないですけどね、普通そうやって言われてはい、まあ伝えることを生業にしていきたいと。あ、すみませんね、ちょっと、はい、そこまでちょっと作っちゃったんですけど、まあなんかあの多分会としてはこうなんか伝えていきたいよねみたいな話になって、多分こうニュースとかも結構伝えるみたいな内容に合ってたのでこの字にしたと思うんですけど、最近はどうですか。最近はちょっと一旦伝えるのをやめてですね、おちょっと内省の内省の時期に実はあの帰り見るという字もありましたですけどね、あのこの回は何だったかというと、なんで行っちゃうのって感じのこと、なんで行っちゃうのっていう、出た出た出た、あの素晴らしい問いがあったわけですね。であのこれ僕が出した問いで、 ある人とうまくいかなくてなんでそれ言っちゃうのってその人に対して思ったんですけど、そういえば俺も言ってたわって、俺が言っちゃったからあいつも言っちゃったんだってことに気づいたっていう、あの僕の中では名シーンだったかなと思う回だったんですけど、帰り見てどうですか。いや
そうですね、なんか、うん、いや、やっぱり人に何かを伝えるっていうの大変ですよね、なんか、うん、そのこなんかまあなんか解釈はそれ人それぞれだと思うんですけど、はいはいはい、まあなんかより、まあ、なんですかね、思っていることを適切に伝えるためにはどうしたらいいのかとか、まあ、うん、まあ、それに対してそのさらにその一方的にならないっていうこと、押し付けになっちゃってもいけないじゃないですか。確かに。だからちょっとまあ、まあそれこそこう編集だと思うんですけどもね、こう自分でこう編集していけるかどうかっていう話なのかなと思いますけどね。そうですね、そこら辺を顧みている最中というか、ね、最中ですね。もう自分の人生編集中なんで今。ありがとうございます、素晴らしいまとめというわけで一人目しらちゃんでした。ありがとうございます。さてさっさと行きたいと思うんですけど、次はですねこの楽しいという字を書いたのはおそらくゆうのくんだと思うんですけど、ゆうのくんに対してですね、やっぱ楽しく生きていきたいっていう話でね、あの盛り上がった気がするんですよ。で、あの彼はあのユーミートという、あの今日ゲストの中でも何人か関わる人がいますけど、ところでこうライターをしてくれててですね、どうですか、最近楽しいですか。最近楽しいです。おう、はい、何で楽しいですか。最近演劇やってまして。あ、演劇をね、僕もあの演劇してましたけども、何役で何を。はい、ジャベール役でレミゼをやっておりました。ジャベール、レミゼのジャベールと言ったらもう、ね、大役ですよこれは。そうですね、ね、ESS で、ESS で、はい、やっておられたと思うんですけどね、うん、それが最近終わって終わりまして、はい、終わってからというものは、終わってからというものは、うん、家でゴロゴロと YouTube 見て楽しく過ごしております。あー、もう楽に流れましたね。はい、流れました。かなり楽の方に流れましたね、はい、そうか、なるほどね。じゃあ来年はどうしていきたいとかありますか。来年はもっと刺激の多い、うん、刺激の多い、はい、あ、1年にしていきたいなと。刺激か。例えばこうどんな、なんかあの取材をね、いろいろあのな人にして見て、であの最近出た記事、今日っていうとあれですけど、ちょっとに出たあの記事がありまして、それがこうサイシードっていう会社の、もうバリバリこうビジネスやっていこうみたいな人に会って取材して衝撃を受けたみたいな話があったと思うんですけど、あれは衝撃を受けましたね、うん、なんかこれまでにない考え方をビシバシと言われ、ね、はい、はい、あのセント君が、あの今回出てますけど、その時に書いた字なんですが、これはあの使用するという話で、まあ、なんかアウフヘーベンとか言いますけど、こう2つの考えが、ね、あってようやくこうもう1個のより良い考えがということで、こう楽っていうのがありつつ、なんか厳しい考えに当てられて、なんか次が出てくるんじゃないかということで、はい、あの今後のゆうのくんに期待したいと思います、はい、何様だって感じですが、ありがとうございます。はい、はい、2人目が終了ということで、皆さんもね、ちょっとあの見ながら回を思い出しながらやってもらいたいんですけども、そうですね、じゃあ次は思うっていう字を当てました方がいらっしゃいますけど、わかりますか。美里さんですね。美里さん、あのこれ思い人がいてっていうような話だったと思うんですけど、それはこう東アジアっていうでかい括りでもう愛してやまないと。でそんな美里さん、あの毎回あのメールを送ってくださっているあのタイヤの方ですね、あのずっとこう待ちわびていた方だと思うんですけど、これ美里さんですね。美里さんです。美里さんにはその人のサービスも込めて何の話を特にしてたかというと、あれの話なので、あの絵を描いててください。はい、はい、最近はどうですか。最近は、はい、9ヶ月勤めた会社を辞めました、はい、会社を辞めた。ね、辞めました。だからもうようやくこう思い人の元に戻った感じですよね。あ、そうですね、やっぱ女子は恋愛に生きないといけない。あ、でその恋愛相手は東アジアっていうことで、次のお仕事は何ですか。次のお仕事は東アジアの言論外交を促進するお仕事に就きます。もうようやく戻ってきたって感じですよ、僕からしたら本当に。で、まあちょっと見せてもらいたいんですけど、はい、キッコロですね。キッコロです。はい、キッコロ大好きということでね、あの番組の中でもものすごい押してもらったんですけどはい、ということで、あのとりあえず新州人さん、あのあ新州人さん絵って書いといてあげてくれる。新州人さん、うん、ちょっと意味わかんないと思いますけど、あの僕はすごく意味が分かってるので、はい、まあそういうわけでね、こう国際的な活動をねしながら、ありがとうございます新州人さんね、あこれで多分ご満足されたと思いますね
はい、ありがとうございます。まあ、国際的な活動を頑張っていかれるということで、あの今後ともあの応援しておりますし、僕も応援してください、ぜひ。はい、はい、ありがとうございました。もうとりあえず書いてもらわなきゃいけないと思ってお呼びしました。はい、じゃあ次行きましょう。ですね、実はここの中で僕が書いてない字っていうのが一つだけありまして、それを書いた方にちょっとお出ましいただきましょうか。いらっしゃいますか。はい、この人の前でこの企画をやっているのがすごく恥ずかしいんですけども、もう書道といえばこの人っていうような方にゲストに来ていただいております、小林さんですね。もう書道をずっと極めてきて、今も書道関連の仕事もしながらというようなことだと思うんですけども、これは書いていただきました、はい。まあね、即席で やってもらって、あのですね、筆を洗ってもらったじゃないですか、はい、やたらと使いやすいんですやっぱりこう違うんだなと思って、すげえなと思いましたね。ありがとうございます。はい、そういうわけで、グッドシングスのところでは一人だけこう自分でアルバムを作ってくるっていう恐ろしい自己肯定感の高さみたいなところがありましたけども、最近はどうですか。そう、あのね、あ、前か、大丈夫です、はい。で、あのアルバムをね、うん、使い回しじゃないんだけど、ある某通信会社にね、就活使ったんだよ。就活でアルバム使ったんすか。そう、すごい、ね、はい、面白いねって言われて、それだけで受かったから。それだけでそうそうそう、はぁ、ほんとね、このために、本当のために用意したからね、いや、それ回すのはちょっとおこがましいんだけど、うん、もうこれは粋だと思うんですよね、もはやね粋の段階まで来てますよ。素晴らしいです。はい、このままもう貫いていく感じですかね、自分のこう生き方というのをもう自分を肯定しながらやっぱり道を貫いていっていただきたいなって感じしますけどね。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。すみません、もうサクサクいかないと全員紹介できない。はい、で今サクッと出たこの字を書かせてもらった方も来てますね。あ、お願いします。キビちゃんです。はい、このキビちゃんはですね、ゲスト内の人気も非常に高くてですね、メインパーソナリティ内の人気、はい、そうなんですよ。セント君とヘルメがこう奪い合っているみたいな状態になっているんですが、セント君なんて映像をちらりと見ただけでこの子は違う、この子は佇まいが違うっていう風にですね、はい、ずっと言ってますよね。お久しぶりでございます。でも多分今日がっかりされてると思うので。そんなことはないと思いますよ。お久しぶりでございますっていう風にカメラにやらないから普通ね。え、皆さん覚えてらっしゃらないかもしれない。いや、もうそんなことはない、そんなことはないと思うんですけど、もうやっぱ自己肯定感みたいな話をしたんですよね、はいはい、でこの字を書かせてもらったんですけどね。どうですか最近の自己肯定感は。自己肯定感ですか、はい。まあ、さっきの一言で高まりました、ね。ああ、よかったです。はい、ありがとうございます。こう卒ないよね卒がないわけですよ本当に。いや、てる、うん、京都。はい、ありがとうございます、はい。なんか最近僕の仕事関連でも手伝ってもらって、はいはい、高校生に授業をするみたいなところで、はい、またお世話になります。いやいやいや、こっちがお世話になってるんですけども、看護をね、勉強なさってて、はい、それをこう、いろいろお話を伺いながら、はい、ワークショップを作るみたいなので、昨日、まさにちょうど昨日ね、話をさせてもらったわけですけども、はい、なんかね、そういう意味では体に関係するみたいなところも、そうです ね, ね、やっていらっしゃると思うんですけど、はい、それ以外にもそのファッションとかもいろいろ、そう、ちょっと突っ込んだ片足を抜くタイミングが見つからないままに、ね、いろんなものに惹かれながら、ね、はい、惹かれながら、本当お上手ですね。えさっきからずっとこう感動してるんですよ。あ、何がですか。あ、字がですか。あ、こういう芸なんだ今日と思って。あ、俺もね、そんなつもりなかったんですよ始めちゃったからこれやりきろうと思ってるんですけどもはい、はい、いやいやいや、いろんなものに惹かれながら来年もやっていくということで、はい、はい、頑張っていきます、はい、自己肯定感もね、ね、高めながら、他人の自己肯定感も高めていこうと、はい、いや、素晴らしい、いや、いけますよ、だってもう高まってるもん、みんな結構高まってる、高まってる存在によって、はい、ありがとうございます。恐れ多い、ありがとうございます、お邪魔いたしました。ここでですね、途中休憩ということで意味のわからない漢字を書いたことがあったんですねこれですね、一文字で目覚まし枕っていうふうに読むんです。皆さんご存知ないかもしれないんですが、軍隊が素早く起きるために使っている硬い枕のことを目覚まし枕というようで、それをなぜか一文字で合わせる。そしてこれですね、迫り来る荒波っていうのをですね一文字で書ける。あと、なめし川が硬いっていうですね、字自体はめちゃくちゃかっこいい字なんですけど、
一文字でこんな読み方をする文字っていうのがあってっていうので盛り上がった回も実はありました。めちゃくちゃね、これ面白かったわけですけども、じゃあ次はですね、なんかあったかな。次でそろそろね、あ、草草って書いたんですよね。えこれなんで書いたんでしたっけ。いや僕もなんかちょっと分かんなくて、マジで聞こうかなって今思う、はい、あの確かあの図鑑を紹介してくれたんですよ。あ、はいはいはい、はい、高校時代の先輩の、はいはい、あの黒根先輩、小野木さんなんですけども、なんかあれですよね、草花が、うん、あのすぐどれなのか分かるみたいな、うん、あそうだそうだね、パッとあの図鑑を見せてもらったと思うんですけど、そうだね、はい、確かにそれで草やったよな、そういうの。そうですよね、であれですよね、研究自体は別に草っていうわけではなくて、確かに波だったから、今さっきの荒波のやつで、そうか、そう荒波確かに荒波に揉まれながら、そう荒波を利用して発電する話だ。間違い、まあまあ海流やからちょっと、そうですよね、あいや、それをやっていらっしゃるということですけども、最近はどうですか。いやマジで最近は本当に、まあま、杉谷くんが演劇見に行ってみたいな、はいはい、まあ、それが結構面白かったっていう。あ、よかったです、それぐらい。この1年を振り返るとどんな感じですか。いやこの1年はじゃ本当になんか、うん、マジで勉強しかしてない。そっか、本当に勉強ばっかだったっていう。勉強なんですね。マジでそんな感じですね。あとはなんか最近、はい、なんか弟が、まあ、うちのニュースなんですけど、はいはいはい、弟がなんか引きこもってたんですよ、大学生で。弟がずっと引きこもってて。そうだったんですか。でなんか親がなんか怒って、お前もさっさとどっか出てけっつって、ブラジルのアマゾン川でちょっと釣りしてこいっていう風になって、ブラジルのアマゾン川で釣りすることになる。でなんか釣り1ヶ月ぐらいしてくるってことになって、その話をさっき向こうでしてたら、比嘉さんとかになんか、おちょ1年間向こう行ってきたらいいじゃんみたいに言って、そんな自然の中で、自然の中でなんか1年間ぐらいなんか、はい、ね、アマゾン川に釣りしに行くってすげえありだなって思って、今ちょっとめっちゃ悩んで。実際弟さんは行かれてるんですか。あ、弟はもう今月、もう次、もうすぐ行くって言って、もうすぐ旅立って、そのなんか家族全体が面白いですよね。なんかいや、なんかすげえそれ聞いて、はい、すげえ面白そうって思っちゃって、だから今本当にね、行きたい、行きたくなかったんですね。そうだから就活とかもういいかなみたいな感じで、もう来年どうなるかちょっと決めかねている感じだと思うんですけども、そういう決めかねている感じ、はい、なるほど、ぜひ頑張ってください、お願いします。ありがとうございます。いやー、呼ばれてなくて字が余っているぞっていう方いらっしゃいますかね。これね、キュン君さ、どの字だったっけ。全然覚えてない。でも昔のなんだよね、結構ね。結構昔、7月ぐらいです。うん、あの前の方のになるとかなりどれが何だったか俺も覚えてなくてですね、だったんですけど、キュン君はそれこそ本当にあの、まあこれ一時誰のところで書いたか分かんない、変幻ですね。あの前出た時と全然顔が違うんですよ、この人。ヒゲも、何があなたをこう変幻させたわけ。もうなんか最近は言葉にできないものをすごい大事にするようになって。言葉にできないものを大事にする。あの言葉って結構低次元というか、レイヤーとしてすごい下の方のもので、多分心の動きとかってすごい複雑なものなんですけど、ああ、それを簡単にするために人は言葉っていうのを発明したんです。なるほどね、曖昧なものをそのままやっぱり出していくみたいな。ああ、複雑な世界を複雑なまま生きるように。それはなんか何かして座禅って言わなく、アート系。アート系、そうですね、今オーケストラの運営とかやってます。オーケストラの運営やってつらしてもらって。どこの芸術系の芸大の中のオーケストラとか。東大生だよね。あ、そうです、そうです。なんかあのずっとこう音楽の音大と芸大と東大をつなげるみたいなことやってたけど、はいはい、もうそっち入っちゃったんだ。あ、なんかその一環としてみんなでわちゃわちゃやろうか、うん、なんかね、まあ隣り合ってるかどうか分かんないような領域に首を突っ込んでいって戻れなくなってきちゃった感じですか。でも本当は一緒なんですね、みんな。あ、一緒なんで、なんかそうなんだ、壁を作んなくていいんじゃないの。あ、やっぱそのあれですか、そういう心よさみたいなのありますか。あ、そういう気持ちいいですよね。あ、感じていくみたいなね。なんか、うん、言葉でもいいし言葉じゃなくてもいいっていう。あ、そっか。なんかこうね、すぐ頭を使ってしまう東大生ですけども、そう、心よさっていうのも大事にしながらやっていきたいと。
あ、キュン君の時これだったんだ。あの半紙がなくてこうしたんですけど、これ確かあのカップヌードルかなんかの CM で、たけしの CM でバカやろうぜっていう、こんな時代だからこそね、あれかっこいいねみたいな話になったと思うんですよね。はい、ありがとうございます。またやっていきましょう、今年もね。あ、来年もですけど、はい、ありがとうございます。さて、皆様ちょっと途中経過を見てもらいましょうか。かなり消えましたね、喋りながら頑張りましたね。それでは、ちょっと呼ばれてない人いますか。あ、ヘルメはね、もういいよ、ヘルメはいい。じゃあちょっと、ちょっと我々たちがいいよ、我々たち以外だと。そうか、じゃあひろむくんちょっとお願いします。で、その間にですね、この弁ですね、どの回かもう分かると思うんですけど、もう本当に弁の話ばっかしてた回なんですよ、あれは。で、ヘルメも言ってましたけど、全部を見てほしいっていう部分はあって、あの彼は今日これそうだったんですけど来れなかったんですが、自分を表現するタイトルの時に「ダイオアプレイ」っていうめちゃくちゃロックなのを出して、で、もうなんかめちゃくちゃかっこいいなって感じだったんですけど、どうですか。ベンはしてますか。いや、ベンはそうですね、ベンはしてますね。ついさっきした感じです。このスタジオ来る前にしてきて、よかったです、ありがとうございます。はい、今年どんな1年でした。今年ですか。いや、まあ今年はまあなんかまあいろいろやってきましたね、演劇とかもやってきました。あ、君も演劇をしてたんだ。そうですね、さっきの田中雄之介君と同じ実話劇やってまして、はい、いろんな人が死ぬ劇ね。あ、そうですね、レミゼね。バッタバッタ、もう田中雄之介君もバー死んでましたからね、さっき。ね、まあそれはジャービス、あれ、え、ジャービス、いや、ジャービスじゃないですよ。誰だっけ。ジャベールです。ジャベール、ごめん、ちょっとテンパってるわ。ジャベールはまあ死ぬのがね、そうですね、なんか舞台上で死んだのが超楽しかったみたいな話を雄之介君はしてましたけど、なんかどの辺が自分のパートなわけ。え、どの辺 が自分のパートっていうか、その劇作りの中で。ああ、僕はチラシ作ったりとか。そうなんですよ。こうじゃあある意味劇の顔になる部分をやっておられる。やっぱチラシとかっていうのはやっぱり劇の、僕の中だと、はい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 、っていうよりかはもう本の表紙みたいな、なるほどね、劇の表紙みたいな、ね、なるほどね。いや、そういう熱い思いを持ちながらやっておられると。そうです、素晴らしいな。今日そういう、やっぱりそういう芸風でいくんです。いやいや、もうちょっと始めちゃったんで引っ込みつかなくなってるんですけども。そうそう、どうですか、また演劇はやる感じですか。はい、まあそうですね、僕もさっきもちょっと劇 の、 その、はいはいはい、なんか舞台会議みたいな、はいはい、杉山さんも前回やってた、はいはい、こぼれてって。そうか、そうなんです。こぼれてという話を再び皆さん聞いたと思うんですけど、これ、はい、ねえ、こぼれてまたやるんですよね。そうなんです。僕が主演をやらせてもらった劇で、次は僕出ないんですけど、はい、彼が何で活躍するの。いや、僕は舞台ですね。あ、舞台でやっておかれると。ありがとうございます。いや、ぜひ頑張ってください、それは。はい、あ、こぼれてのチラシをね、一時期ここにずっと貼ってたんですけども、はい、これの第2回公演が、第2回ね、ハッシュタグ2が来るわけですね。そうなんですね。はい、ぜひ頑張ってもらいたいです。ありがとうございます。ありがとうございました。はい、で、ちなみにですね、今回のゲストの方の中では僕がまだお会いしたことがなかった方もいらっしゃったんですね。はい、で、まあ、ベベさんはさっきたくさん出てくださったので、もう一方の、あ、そんなここ初めて、いや、ね、この番組では初めてなだけで、何度か実は僕の食堂にも来てくれましたよね。そうそうそう、杉山食堂。はい、杉山食堂は年末年始も全然休んでるけどいろんな人を呼んでご飯やってますけどあれは何きっかけで来たんでしたっけ。なんか食堂やってるらしいって聞いて、はいはい、なんか杉山ってあの人だよねって思って面白そうだから行ってみた。そうか、もともとなんとなくの知り合いで、そうそう、一人知り合いがいて、はいはいはい、で、なんかそこからなんかあるって聞いて、はい、なるほどです。ありがとうございます。最近のこう問いみたいなものありますか。最近の問い、はい、難しいね。
最近のいやなんかこうこの1年間こういうこと考えてきたなみたいなのってあります？僕はあの本当にこの1年って僕にとってはこう就活をしてて、で就活が失敗しまくって、はいはいはい、であのどうしようかなこれみたいな感じから俺って何がしたいんだっけみたいなのをひたすらこう問うてた感じの1年なんですよね。なるほどね、はい、もう本当になんか長かった。そういう意味ではもう全然選べなくてですね、自分の進路が。で就職して1年半ぐらいなんだけども、はいはいはい、結構耐えた年だったと。耐えた、やっぱね、なんか自分で一応選択して入ったんだけど、はい、周りからのなんかこう圧力で俺選択したようなしてないような部分が結構あったから、なんかそっか、選択したんだっけということですね。そっか、え、何のお仕事してるんですか今は。なんかマンションの中のコミュニティ作りを支援するっていう仕事に、あ、もしかしたらそっかそっか、知ってるかもしれない。うん、でもそれもまあ全部が思い通りいくわけでもないし、まあまあってことですよね、うん、来年もまあそう、来年どうしようみたいな、いるかな、どうしようと一応思いつつ やろうかなっていうのを結構問い続ける人たちの集まりですよね。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。これあと何分ぐらいありますかね。 今ですね、25分経過の時点で、見てください。いやー、やりきりましたね。ありがとうございます。いやー、全然こんなことするつもりなかったんですけど、始まっちゃったからやりきることになっちゃったんですけども、まだ出てない人いますか。いや、だからいいんだよお前らは。十分喋っただろっていう気がしますけど、とはいえちょっとあの誰も相手がいないとあれなんで、ちょっとあのたっくん来てもらっていい、はい、あのさっきね、あの僕をいじめてくれたたっくんですけども、たっくんは何だったっけ。書いてもらいましたっけ。毎回書いてはいると思うよ。何でしたっけ。あ、家族の族ですね。あ、うん、あの、はいはい、ヘルメが一族を繁栄させていきたいみたいなことを言い始めて、うんうん、お前そんなこと思ってたのみたいなことになってそのまま結構家族の話みたいなのが多かったんだなっていう。あの、お前のお母さんがあの、見てるので顎とかエラとかを気にするせいで自分も気にするようになってしまい、彼女の顎を触ってなんかしまうみたいな。だから、ね、あの基本的に人間がまだできてないんだよな。人間ができてないから俺にそういうことができるわけよ、やっぱり。いや、これ誰も見てないと思ったら地元の友達が見てたので。あ、結構で見てた。ちょっとあのその彼女の話は、あ、ごめんなさい、あのやめてください。なんか弁解する。いやいや、あの、うん、違います。撫でてただけです。撫でてただけなんだよな。めでてただけなんだよな。撫でてて、別に押してないです。うっせぇわ、わかるよね。お前も真っ青じゃん。なんかさ、なんなの、こう、俺はダメなの。いやいや、俺も全然だから、杉原さんと同じ立ち位置です。ファッションセンスは、ないない、全然ダメ。うん、あ、そう。そうそう、だからこそ、あの白シャツの話はね、わかるなと。あ、わかる側で言ってたの。そうです、そうです。わかるなとはいえ。いや、全然信用できねえな、こいつ。そんなことないですよ。そんなたっくんはこう、この1年どんな感じでしたか。この1年、そうですね、うん、なんかやりたいことをやれたなというふうに思うので、うん、結構いい1年だったかなと思いますね。なるほど、はい、杉原さんにもお世話になってますし。いや、そうなんですよね。あの、さっきもちょっと言ったんですけど、こう高校生に授業を作るみたいなところで一緒にやらせてもらってますけど、だからかなりこう話す機会が多いから。そうですね、ねえ、もう本葬の時が一番元気のなので、あのこんなに元気なのなかなかない。そう、だから僕はあの杉原さん本葬で最初に知ったので、そう、めっちゃ元気でよく喋る人だなと思ったから、ね、思ってその、会社のミーティングとかに行くと、なんかお疲れ様ですって言っても、お疲れですみたいな感じで、なんだろう、態度悪いのかなと思った。態度悪い、なんか、そうですね。
なんか逆に安心したというか、うん、常にこうじゃないと、常にこうだったら結構充電がね、はい、足りないかなと思うので、まあそういうわけでね、のんびりやってる放送ですけども、のんびり部分を主に担当してるのはヘルメ君なので、僕は割とこう馬力を使ってる部分は、ね、番組を成立させようとありますね、感じますね、ありがとうございますね。いやーよかった。じゃあちょっと最後一応もう一人も呼んでおこうか。せんとくん、せんとくんはね、さっき使用するの用はそうだし、等もそうですよね。なんか最近の問いはありますか？最近の問いはね、うん、まあここで僕結構言った一言で覚えてるのが、はいはい、人は解ではなく問いを持つべきだっていうのを言ってね、言ってましたね。いやもうすげえいい言葉、うん、すげえいい言葉っすよそれは。もう結局あれですよね、うん、確か僕は組織の中で困ってたんですよね、はいはい、なんかこうこうなれば組織が良くなるとか、うん、こうなればチームがなんか良くなるみたいなっていう、解やめませんみたいな、じゃなくてもみんながどうなるかって考えてる状態がやっぱいいですよねっていうので、うん、会じゃなくて問いを持ちましょうみたいな話をしたんですよね、うん、であれってその時思いついたことがあるの？あれあの時思いついたやつ。あそう、確かなんかずっとこうモットーとして持ってんのかなと思ってたわ、うん、あそれっぽく言うけどね、あのね、うん、思いつきなんですよね。へー思いつきをまあよくあんなね説得力ある感じで言いますね。会じゃなくて、まあ、なんかどっかでどっかでやっ気づいたかもしれないけど、うん、うまく言葉になったのはそのタイミングだったんですね。なるほどね、そうなんですね。最近はでもそうですね、うん、そんなことを日々考えながらやってます。はい、ありがとうございます。じゃあですね、ここでちょっとこれらの話を総合してですよ、なんかこの1年20代といえばどんな字なのかっていうことを考えて書きたいんですけど、杉庵が総括してね、今もね、うん、みんなのうん、白シャツとかじゃないんだよね。もうやめませんか？もう違う、もう違う、もういいでしょ、もうみんな飽きてるよ。シャツシャツシャツとか字じゃねえし、それシャツってどう書けばいいわけ。いや書きてえわ、なんならちょっと書きたいよね、うん、シャツってどういう字で書けばいいの？シャツね、ちょっと袴、袴じゃねえな。ちょっと調べてみます、うん、ちょっとシャツ調べといて。まあ、じゃないでしょ。あ、あるわ。あんの？あるちょっと字教えてくれたら書くよ俺、そういうことならねえ、本当に難しい字だ。いやでも本当にファッションもなんか考え始めるようになりましたよ俺も。衣編か、ねに親って書いて。ああそう、気持ち悪い字書くね。だからやっぱ使わない字っていうのは理由があって、気持ち悪いから使われなくなるんですよね。不思議な字。いやでもね、あ、衣ではないの、次は点が入らないから。えまあまあまあ、もういいよ、まあまあ、こんなん一つの字に見えないからね、もはや。で、衣、衣に、あ、衣だけ、下は嘘、これじゃなかった？それ杉やね。それ杉やね。これでもいいよね。下が杉か、衣で、これでシャツ、これでシャツ、くしくも杉やん、言いますか。杉じゃなくなってるけどね、下。え、本当は杉なの？杉、衣じゃなくて。だから、秘変。あ、そう、杉山さんの杉じゃないですか。なんだろうな、だったら。ねって書いて、親って書いて、杉って書いて。じゃあ俺に似合えよ、シャツが。シャツ側が似合えよな、本当に。腹立ちますね、腹立つな。いや、そんなことはいいんですよ。今年の、これはね、ね、これ杉谷の1位ですもんね。いやいやいや、俺の1位でもなんでもねえよ。最下位だわ、なんなら。最下位。本当に辛い時間だった、あれは。ねえ。いや、本当に。いい切り返しが面白い。今年の1文字ね。どう、千斗君、なんかあるかな。子供編に親で語りっていうの、向こうも違う話で盛り上がってる。ねえ。一番上の漢字だけで、はがぎっていうの。肌着なんだ。肌着ね。肌着で杉って書いて、うん、シャツ。全然わかんないね。肌着で杉でシャツ、もう目覚まし枕とそんな変わんないわ、もうそうなってくると。今年の一文字？はい。今年の一文字。
まあ、いろいろ踏まえると、うん、なんか結構本草の本が当てはまるんじゃないかなと思って、決めるのは気のせい。ああ、それ使っちゃダメなやつで、お前それそれもう、わかんないやつ、それ終了するやつじゃん。そう、この番組終わるやつじゃん。なんか最終回のやつじゃん。それはちょっと今日じゃない、今日じゃない、今日じゃない、うん、いやでも俺もその走るとかかなとか思っちゃったよ。いやそうそうそう、一回、うん、今俺もね、うん、なんか思ったけど、うん、あとなんか一文字ね、うん、確かになんかあの場内の皆様もあの一文字これが20代の感じなんじゃねえかっていう風に思ったら言っていただきたいんですけども、ゆとり、ゆとり、え、ここに来てゆとり使ったんですか。ゆとりじゃないでしょ、ゆとりじゃないことをこう言おうとあの僕ら頑張っているある意味番組なんですけども、まあね、一旦まあ似たような話になりますけど、もう皆さんのもうお話はなんかもうすげえ動き回ってる感じですよね。今年ね、うん、うん、重力に抗うというか、あ、重力の重力ね、うん、重力でもありますけど、なんかいや僕も含めて本当になんかわけわかんないほど動いた1年なんですよ。なるほどね。自分の心もだし体もなんですけど、うん、だって、うん、僕1年前のこの時期あのあれですよ、鹿児島のあの長島町ってところで働こうかと思ってましたから2年間あの、っていう時期もあったんで、うん、そんな感じなんですけど、去年の今頃、はい、動く20代、まあ確かに20代、うん、来年の今頃何やってるか想像できないし、うん、想像できる感じにもなってたくないですね。いや、なんか想像できるのは面白くないですよね。面白くないですね。はい、会場の皆様から異論がなければですね、まあ若干こう安直めに終わった感じはありますが、もう動くという字で、動くで、まあてかね、これはね、もうなんだろう、今年の20代っていうよりはずっと20代はこうなんじゃねえのっていう部分もあるかと思うんですけども、動くっていう字をとりあえず書かせていただきました。で、まあそういう意味ではあれどっかに置いといて、さっきからずっと探してるんですけど、本草っていう字を書いたんですよ、僕一回。なんかそれ貴重だね。うん、まあでも今書くね、もうせっかくだから。まあやっぱり本草っていうのがまさにこう20代を表してるんだなっていう感じはするんで、千斗くんも言ってくれちゃいましたが、いや、いろいろあったからね、今年個人的に、個人的にもいろいろあったから、本草ということで、今年を締めさせてもらいたいと思います。ありがとうございました。はい、会場、一回行きます、会場に。いやー、ここまで来ましたね。終わりですね、間もなく。メリークリスマスっていう感じでございますが、そうですね、一番初め言い忘れたから、はい、メリークリスマスなんですけども、ここまで初めね、ヘルメさんの企画やりの、うんうん、我々が我々やりの、はい、で、スギヤンでしたけども、はい、まずあれ、ヘルメさんのやつ、どうでしたか。あ、なんか独特な本草オブザイヤーオブザイヤーでしたね。独特な、うん、なんか、あ、それが1位なんだとか、あ、いや、僕は思いましたけどね。あー、なるほどね。あ、1位のやつとか、逆にスギヤンさんのやつとか、どうでした。字うまいわ、やっぱスギヤン。あー、確かに。あ、本草とかもね、めちゃめちゃうまかったですね。うまいんですよね。なんか性格が出ますね、あれ。なんかあのヘルメ3個ゆっくりだらっと、あー確かにね、ラベってみたいな。いつもね、うん、本草見ててもそんな感じですもんね、うん、テンポの違いありますもんね、うん、頑張って。で、じゃあ今日最後クロージングということで、はい、お二人をお招きしてここにちょっと入っていただいて、じゃあ。はい、どうも。お疲れ様です。お疲れ様です。お疲れ様です。お疲れ様でした。2人挟むっていう初めての、すごいこの絵、ね、そうですけど、これは嬉しい。はい、これありがとうございました。今日はありがとうございました。突然お願いしてしまって。いえいえ、お疲れ様です。いや、今日ここまで、はい、なんか一言ずつありますか。
いや、僕はなんかこう充実したやりきった顔してる。やりきったっていう。すがすがしい顔してる。お前らが何言うか関係ない。俺は俺のパフォーマンスをするだけっていう。そういうことですよ、結局は。いつも杉やん。ありがとうございます、頑張りました。はい、よかったね。いや、やっぱ杉やん頑張ってると思う。うん、なんか上から見せやそれ。いや、でもあの、なんだろう、ダイジェストで見たときに、なんかこの番組面白いなって思っちゃったっていう、自分で。あの、なんか普段こう割とこうゆるっとね、うん、やらせてもらってて、あの視聴者の皆さんもよく付き合ってくださってるなみたいなのもあったけど、まあ、こう面白いところをやっぱ切り抜いてくると、やっぱりこんなやつ出てんのとか、こんなこと言っちゃうんだみたいなのは、まあなんかこの雰囲気だからこそ出るものもあるのかなっていう気はして見てました。うん、いや、そうなんです、面白いんですよ、これは見てると。あ、面白い。全然見てないですよね。全然見てない。見てないですよね。うん、あ、もったいない、それは。もったいない。自分が喋って全部聞いたことをなかなかもう一回。確かに見れない。でも年一回すげえ見るよ。あの、ここ2日間ぐらいすげえ見た。あ、そうね。振り返って年末ね、これのためにね。うん、もうちょっと見るようにしよう。ね、個人的な。僕もちょっと自分の反省を踏まえつつね、見たいなって感じしましたけど。まあ、ということで、はい、本日は、まあ、2つプラス1企画でお送りしたんですけども、はいはい、ちょっと僕たちはあのヘルメさんがね、冒頭に言ったようにヘルメさんの企画と杉谷の企画、まあ、うん、どっちがこれ面白かったでいいのかな、うん、どっちが良かったかっていう、まあ、うん、どっちが良かったかっていうのを、うん、ちょっとまあ会場のですね、こう放送の放送ファミリー、うん、放送ファミリーの皆さん放送ファミリー放送ファミリーの皆さんにね、ちょっと伺って、でそれ で, でどっちが良かったかっていうのをぜひ決めさせていただきたいなと、ね、こうね、決めて読みますでね、じゃらららじゃんってやるやつをね、ちょっと複数票をもらってね、かなりでかい戦いになりますね、これね。で、これはあれですか、はい、じゃあ2人はちょっとまあ顔を伏せる感じで、はいはい、整ったら、整ったら、うん、あ、似合いますね。うるせえ、すげえ似合いますね。うるせえ、絶対誰か突っ込むと思った。すげえ似合う。じゃあ会場の皆さん、どっちかちょっとあの5秒ぐらいで決めてもらって、大丈夫ですか、大丈夫ですか、決まりましたか、決まりましたか。じゃあ、いきますね。じゃあ僕か言いますんで、はい、数え、声出して数えちゃダメだからね、はい、面白いことになるよ、面白くない、うん、じゃあ一つ目の企画、ヘルメさんの方が良かったと思う方は、じゃあ手を挙げてください。なるほど、なるほど、ありがとうございます。じゃあ杉庵の方が良かったんじゃないかと思う方、挙手お願いします。なるほど、ありがとうございます、ありがとうございます。あ、お顔を上げていただいて大丈夫です、はい、数えてみて、優位差はありましたか。いや、一票差ですね。一票差、一票差、一票差です、一票差です。優位差、優位差ありました。含みのある聞き方。一票差ですね、はい、一票差だったんでしょうね。じゃあ、一番いいところ、ちょっと僕、最後最多視聴の竹谷にちょっと、はい、僕だらーって言うんで、はい、ダンでちょっとお願いしてもよろしいですか。わかりました。で、じゃあ手あげる感じにね、肩を、はい、うん、こういう感じ、はい、じゃあ行きますね、ボクさん行きますね、はい、これまだ誰もしないですからね、はい、行きますね。では、はやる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 忘年会企画の方の勝者は発表します。だらららー、皆さんも、皆さんも、だらららー、じゃん、じゃん、杉庵です。杉庵です。おめでとうございます。ありがとうございます。よかった。よかった、うん。ありがとうございます。一票差。テクニックの勝利みたいな感じですね。ちょっと勝利者インタビューを。あ、すいません。はい、いや、でも今年の振り返りも含めて。あ、本当ですか。いや、あの負けた1年でしたからね、この放送について言うと。あ、あのね、タイトルつけますのところでは、結局負けて終わってしまったというところがありますね。これ雪辱になったということで、よかったと思います。ありがとうございますね。うん、はい、いやで も, もうヘルメの方の企画はもう本層の面白みで、あの面白かったんで、まあ、ワンチャン負けるなと思って、あのやってたんですけども、 どうでしたか。いやいやいや、いや、よかったよ。なんかあんだろお前、何年やってんのマジで。いや、よかった、いや、よかった、いや、面白いよね、うん、あの振り返って見てると、はいはいはい、うん、あ、
いやーこれ面白いな、いやーこれここかな、いやーこっちかなみたいな、あー面白いなみたいな、あーって選んでたわけだ自分でもね。そうそう、はい、ずっと部屋でニヤニヤ笑いながらいろいろ回を見てましたけどね、はい、まあね引き続きやっていけたらと思いますよ。そうですね、来年もぜひよろしくお願い、これがだから最後の皆さんが見る本草ってなると思うんで、今年はね、今年はね、はい、ぜひとも来年1月8日に、はい、1回目は1月1日はお休みして、はい、はい、ということになりますので締めましょうか、はい、これもう誰ってなっちゃったね1回ね、今もうお見合いになっちゃったね。いや武田拓が締めるし、いやいやいや武田拓がすげえすげえ、ああ追われる追われるみたいなこと言ってはい、というわけですね、今年の本番ありがとうございました。ありがとうございました。映ってるよみんな。はい、ありがとうございました。バイバイ。はい、お疲れ様でした、お二人も。お疲れ様でした。